んごまわー。というわけでね、今日もテトリス99やっていこうかなと思います。まずはちょっとステータスを見ていきましょう。このような戦績になっておりますと。481戦やって447勝ですね。まあ、前回の配信と、動画投稿した、ね、戦績に引き続き、まあ、34負け。で、今のところね、40連勝中なんで。まあ、あれからね、負けなしで40連勝中でね、引き続きやっておりますんで、まあ、そっから連勝を目指してやっていきましょう。よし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 。とりあえず連勝重ねていくぞ。よし、ちょっと気合い入れてね。まあ、99連勝目指してね、さあ、しっかりマッチングして、あと左上の一つかな。真ん中の、あそこが埋まって、オッケーオッケー。でもマッチングしますね、かなり早くね。めちゃくちゃ早くマッチングする。どの時間帯でもやはりこのゲームは人いますね、本当にね。さて、まずはとどめ打ちを忘れずに、まぁ、ちょっと強い人がいるかどうかを、序盤はちょっと確認をしながらね、連を組んでるかどうかっていうのを、ある程度把握しておくのも大事なんで、ここを把握しながらやっていきましょう。よし。3人、まぁ、とどめ打ちでいっか。1人になったし。てって。さて、しっかり組んでて、STSD で行こうかな。STSD で、こうして、こうと。はい。てん。シングルから、テトリスにして TSD。テトリス TSD。さ、ちょっと火力きましたが、まあ、これは無視で。と言おうとしたが、まあ、でも、やっぱり最初競り上がってくるの遅いですね。最初は序盤を競り上がってくるの遅いんで。むしれって言っちゃったけど、まあ、結果的には、総裁を当てる形になってしまったと。まあ、どちらもいいんですけど。さあ、TSD から TSD どんどん打ってって、とりあえず火力。火力を作っていきながら、まあ、まずはね、ちょっとバッチ数をどんどん稼いでいきたいね。さて、TSD、テトリス。積んで。はい。ヘッドリス、TSD で、オッケー。一人、まあ、撃墜できたんで。結構今狙われてるんで、ここでちょっとカウンターに切り替えとくか。カウンターにとりあえず切り替えといて。あ、ペース的には全然悪くなさそうだね、今のところ。25の半分ぐらい。半分までは行ってないか。おっと、暴発した。ちょっと暴発しましたが、ここはまあ冷静に TSD 組んでって、テトリスって、ZJでこんな感じで綺麗にリカバリーをしていく。まあ、お気にしても冷静になるわ。全然リカバリー可能なんで、もう一瞬にしてリカバリーができてしまうと。これがね、やはりね、世界一たるゆえん。世界一のプレイングよ。さあ、こうしてって、TSD して、まだカウンターでいいかな。とりあえずまだカウンターにしとこう。で、T スピントリプル、TSD を打ってって、残りは58か。まあ、だんだん50に近くなってきました。さあ、これ4列連でいきましょう。TSD 打った後に4列。はいと。で、ここでしっかり、52以下になって。これは、つながりはしないんで、ここから行くか。ここからつなげて、そろそろとどめ打ちに変えとくか。とどめ打ちに変えといて、ちょっと選択遅かったかもしれないけど。まあ、とりあえずはいいでしょう。で、もう一回4列で行こう。もう一回4列で。さあ、触っていく。ここで 50%。まあ、悪くないペースですね。十分いいペース。しっかり積んでって、できる限り積んでって、とどめじらの今狙ってる人たちですね、どんどん倒していきたいですね。はい。S ミノ、T ミノまで、オッケー。さあ、パーフェクトクリアではなかった、間違えた。ちょっと勘違いしたけど、まあ、普通に T スピンダブル。こう。ああ、違う。それはこうじゃないっす。それはこうではないが、とりあえず T スピンシングルから、これあれだな。こっ
から STSD に行こうと思ったが、まあなんとかギリギリ間に合うだろう。うん、とりあえず、オッケーオッケー。押して、押して、まあちょっと4列連チェックに掘っていく。T ミノ、O ミノ、I ミノ、S ミノ、J ミノ、O ミノまでだ。まあここまで繋がれば十分でしょう。とりあえず10連まで。で、T ミノ使っても全然大丈夫なんで。T スピンダブルからもう一回セットリスで、で、はいはいはい。ここからまた引き続き火力かな。はい、ダブルダガー。で、カウンターにしてみよう。してもいい、してみよう。してもいいかな。とりあえずカウンターにしといて、あ、もう一回積み込んでいきましょう。おっと、T ミノちょっと回転入んなかった。これはね、TST で。こんな感じにリカバリすると、さらに TSD テトリスになると。このね、圧倒的やはりリカバリー力なんですよね。ああいう風にミスったとしても火力でリカバリーしていく。TSD から TSD テトリスになるというね。このリカバリー能力は、やはり俺といえばリカバリー。氷につきますね。置きミスしても焦らず。焦らずリカバリーを見せていく。さて、TSD。TSD 打って、まあ、引き続き火力、火力で。まだカウンターでいいかな、とりあえずは。とりあえずはカウンターでいいような気がする。まあ、75% まで溜まってるんで。かなりいいペースですね。まあ、12以下になってないのに 75% 溜まってる。100% になったわけ。いや、もうこれもカウンター一択でいきましょう。まあ、ずっとカウンター一択で。あとはしっかり火力、火力を送ってればね。火力、火力を送って盤石な体勢。できるだけ両形をキープしながら、OK。残り10になっていく。テトリス。テトリス TSD。テトリス TSD からの、TSS かな ?TSS にして、ちょっとミスター。お気にせしたいけど、まあ、これはこれで積み込みになるんで。まあ、いいでしょう。はい。はい。ここは無駄に素材やっといて。はい、ちょっとした攻撃はあんまり受けたくない。バッチ的にはまあ、有利なんで。まあ、まったりまったり。バッチ4つの人はとりあえずいないんで。まあ、自分しかいないんで、は、普通にね、普通に行けば有利が取れる。TSD、TSD、テトリス、で、はい。あ、ちょっとミスったけど。ドネイトして、TSD。こう、こう、こう、こう。はい。で、TSD からセットリス。で、OK。よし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 。すごいいい感じだ。順調すぎる。まあ、初戦はね、まずね、危なげなく、全く危なげなく、バッチをね、早めに 100% まで稼いで、バッチ数で有利取って、しっかり、相手を倒していくと。はい、いい感じですね。順調、順調だ。よし。はい、こんばんは。よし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 。引き続きちょっと連勝を積み重ねていきましょう。あのリカバリなんだよな、やっぱりな。このね、タイトル画面のこの音楽もね、結構もう聞き慣れちゃったんで、ね、あの、始まるまでのこの音楽も、ちょっと鼻歌を歌いたくなってしまうかもしれない。まあ、それはさておき、パフェ済み。パフェ済み、しっかりとどめ打ちにして、パフェ済みして、で、こう、もう一回2連パフェですね。2連パフェ取ってって、まあ、積み込みに行こう。てててん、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 さあ、火力来たけど、まあ、焦らずに。はい。しっかり無難に操作やっておこう。無難に操作やっておいて、一人倒すことができた。こうして、こう。まあね、あの、T スピンのその先置きって結構重要になるんで、あんな感じで。あんな感じで、まあ重要になっていくんで。で、STSD と。STSD 組んで、しっかり T スピンダブルから T スピンダブルと。スピンダブルして。あんまりね、大きい形で、待ってしまうと、万が一攻撃がちょっと貫通してしまった時に、ちょっと怖いんで。まあ、そこら辺は、あまりね、できる限り好きなく組んでいきましょう。おっと、暴発した。暴発しましたが、これも、こうして、これしっかり入れて、
これ TF に作りたいが、ちょっとまあ無理なんで。まあこんなもんでしょう。普通にリカバリーして、こうだな。特にあの2回ね、ポンポンってなっちゃう暴発は、2連続で置きミスしちゃうパターンなんで。まあそこはね、もうただただひたすら冷静にならなきゃダメです。1回分の置きミスなら結構全然、本当に何もないぐらいにできるかもしれないけど、2回連続だと、もしかしたらまずいことになってしまう可能性もある。しっかりね、リカバリー、どうリカバリーするかも考えながら、組んでいくと。まあカウンターにはしなくていいかな、とりあえず。カウンターにはせずに、とりあえず、TSE、TSE が、どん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 引き続き火力を振ってって、ここからちょっとまとめ散りいこうかな。これこうして、これで積み込み。まあ今のも先置きっす。先に歩みのその置くと、見えやすいけど、ああいうエルミノを先に置いておいてから、あの、アイミノを、ね、あの、回転入れというか、入れるのはなかなか見にくいんで、まあ、ああいう先置きも覚えられるようになると、あの、積み込みが上手くなりやすいです。で、ジェイミノをミノでしっかりドネイトして、ティッピンダーブル。これはどうしようかな。これはこっちで行くか。こっちで欄干でティッピンシングルにしよう。ティッピンシングルから地形を整えておいて、はいと。てててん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 。はい。ほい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 と。とりあえず、どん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 積み込んで、積み込んで。OK。まぁ、ちょっと無理やせずに、ここら辺ね、相手の火力しっかり見極めて、操作やっておきながら。まぁ、全然無理するところじゃないんで、今の。全く無理せずに、ここで TST にして、T スピントリプルから TSD。TSS かな ?TSS にして、ちょっと地形を。あの、今のティースミシングルの方が、ちょっと後々の地形が良くなりやすいんで、前とこはティースミシングルです。まあ、この辺の判断ちょっと難しいかもしれないけどね。こういうのができるようになると、さらに、上達が可能と。あ、空中でティースピンダブル作っていって、ティースピンダブルからティースピンダブル。で、ジェイミノ入れて、あの、積み込み体制。はい。で、これドネイトで行きましょう。Z ミのドネイト、ティースピンダブル。ティースピンダブル打ってって、なるほどね。これこうだ。こうして、ああ、間違えた。ああ、さらに間違えたけど。まあ、こうしてって。ですね、そうだな。まあ、とりあえず、君の屋根で間に合うんで。まあ、これで十分だろう。ちょっと削りながら、ここで積み込みに切り替えて。てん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 。シングルから、まあ、ちょっとカウンターにしましょう。まあ、今ね、あの、75% でかなり、ペース的には悪くなさそうなんで。まあ、ちょっと落ち着いて。カウンターにしておいて、こんな焦る必要はないんでね。まだ12にもなってない状態で、まあ 75% っていうのは比較的いいペース。さて、TSD じゃない、テトリス TSD、もう一回 TSD と。しっかり積んではちょっとアイムスター。おっと、やばい。ちょっとここはひたすら冷静に。はい。OK。あ、ちょっとミス多発してしまいましたが。やはりね、冷静さ。やはり冷静さにリカバリー。ちょっとアイムの置きミスは予想外。なんとなくその置きミスするときって、あ、これ置きミスしやすいその地形だなみたいなのがわかるんですけど、今のちょっとアイムの置きミスするのは割と予想外だったんで。まあ、ちょっとびっくりしましたが、しっかりね。しっかりリカバリー。あるんですよね、実はそういうの。実はそういうのあって、ああ、これ置きミスしたーって思うけど、ああ、なるほど。この地形なら確かに置きミスしやすいな、みたいな。実はそういう地形があって、自分の中に。まあ、自陣が把握しやすいか、しにくいかっていう。まあ、結構まあ難しいんですけど。で、細かいね、ところがあるんですよ。てってってん、てってってん。さて、こうして、なんでまあそれがね、あの、改めて、なんとなく分かってると、前もってリカバリがしやすいみたいな。まあ、そんな感じかな。で、これもう 100% なんですよ。このままカウンター一択で。しっかりティースピンダブル、どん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 下がっていくよ。どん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 。あ、どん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 。で、これドネイトでティースピンダブル。ティースピンダブル打って。まあ、これ受けてね。全然地形余裕あるんで、受けてって。テッドリス、TSD テッドリス。押して。はい。相手バッチ、まあ、4つはないけど、まあ、もうすぐ4つになるか、言うても。もうすぐ4つになるか。油断は禁物。いや、これは STSE 行かない方がいい。ちょっと今、STSE 行くと一瞬つけてるんで。そこは行かずに。
通に普通に普通に普通に行こう。はいはい、穴の近くはできるだけ高くはせずに、テトリスから TSS テトリスシングルテトリスと、テトリスを持って、相手バッチ完璧ではないんですよ言うても。よし、まあ、4つは持ってなかったんで、とりあえず有利ではあったんで、しっかり、しっかり刺していくと。ランク67か。結構高かったな、この人。ケビン DDR さん。なかなかのランクの持ち主だったね。結構猛者でしたね。よしよしよし。しかしながら、やはり、連勝は継続。まあ、そう簡単には負けませんよ。世界一たるゆえん、そう簡単には負けられん。よしよしよし。これで42連勝かな。今2回だよね。カウント分かんなくなる可能性あるだろ。それでちょっと、1回1回カウントしていこう。で、言うても1回1回カウントしていこうって言ってもね、その試合時間が長いから、あれ今もう2回やったっけ、あ、1回だっけみたいな。忘れちゃうことは結構あるけど、俺なりにカウントしておこう。前回はちなみに合ってたんでね、多分これで42なはず。さあ、しっかりとどめ1にしといて。この後44、次44とか言ったら面白い。カウント増やさずにまた42っていう可能性もあるし。さあ、TF って言ってて。まあ、とりあえず一人にしか狙われてないので、まあ、このままとりあえず、とどめ地で行きましょう。てん、てん、てん。T スピンダブルだな。先に T スピンダブルを打っておいて、もう一回 T スピンダブルと。二人に狙われていますが、どうしようかな。三人狙われたらちょっとカウンターにしておきましょう。あ、二人になったか。まあいいや。三連発しっかり送って。TSD。T スピンダブル、T スピンダブルと。で、ここちょっと積み込んで火力を作っていきましょい。あ、全然積み込める余裕あるんで。大丈夫ですね。これダブルダーが組んでいって。上部は焦らず、まあ、急ぐ必要はないんで、ね、逆にむしろ上部でちょっと急いで操作してしまうと本当にワンミスが致命的になるんで、ね、上部に関しては本当に積み込んで積み込みまくった瞬間に落ちミスして、その瞬間に相手から攻撃が火力が飛んでくるとマジでまずい。そこだけはちょっと注意して、まあ、できる限り事故らないように、そこら辺の速度制限とかも結構重要になる。さあ、Tスピンダブルから T スピンダブルから T スピンダブル組んで、まあ、これもできるだけ歩みの消費せずに、この余裕を持っていると置きミスのね、その頻度も減ってくる。ああいう風に歩みのちょっと消費して一瞬隙ができてしまうと、どうしても急いでしまわなきゃっていうね、もうその先入観にとらわれてしまう。まあそういう心理的なね、状態もちょっと解説していきます。そういうのでな、お決めですね、その、リスクあるかというか、結構変わってきたりするからね、マジで。OK。こうして、積み込んで。さあ、TSD。TSD からの。もう一回 TSD でテトリスまで。で、ここで STSD 行こうかな。STSD は組める十分。しっかりゆっくり組んでいって、STSD。ああいう SZ のその横置きの STSD って、まあ、少しだけ見にくいと思うんですけど。まあ、少しだけ見にくいアヒルの子って感じだと思うんですけど。まあ、ああいう風にね。あ、てか、見えるようになると、火力出せるようになる。まあ、しっかりね。まあ、見えるようになりましょう。難しいですけど。おっと。いや、ハテナではないんですよね、やはりね。やはり、しかしながら、ハテナではないと。まあ、いうことなんですよね。さあ、T スピン、ちょっと置きミスしたんで、T スピンダブルでドネイトというか、リカバリしておいて。ジェイミノ取っときたいな。ジェイミノ一つ取っておいて。あ、でもこれちょっと相手から火力まあまあ来たんで、とりあえず操作やってといて、OK。ちょっとカウンター、ちょっと長すぎたな、これ。ミスだ、やばい。残り50人以下になってるね、ちょっとゼロは、ちょっとまずいですね、これ。カウンターに過ぎた、やばい。
あ、ちょっとこっから巻いていきましょう。はい。さすがにこれちょっとペース遅いんで。まあ、強気に TC 組んで、OK。で、これ STSD の先読みしといて。はい。こう、こう。はい。はい、火力来てるときは積み込みにはせずに、まあ、無難に無難に。ちょっとバッチのね、数、これ本当に。これはマジで遅いんでね。どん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 相手を倒してって、キルを稼いでいかねばならん。まあ、とりあえず25になって、普通に簡単にしてるの長すぎたな。ちょっと、この道に変更するの遅かったせいでこんなになってしまったが。まあ、とりあえず、テトリス、大身のレドネイトして、ティースピンダブル。もう一回ティースピンダブル、テトリスと。どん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 火力を振って、とりあえず相手を倒したいな。はいはいはい。オッケーオッケー。とりあえず 50%。TSD。TSD、TSD。TSD、TSD、TSD。もう一回こう、歩みを使って、TSD と。まあ、やっぱりね、T-Spin ダブルはその上部で、できるだけこの中間地点よりできれば上あたりで組んでいくのが非常にね、回転率も上がって強いんで。まあ、できるだけ上の方向では T-Spin ダブルを狙っていく。はいはい。コンスタントに火力が遅れる。それだけでもう強い。はい。オッケーオッケー、75番になった。いい感じに巻いててますね。ちょっと序盤ね、フェース的に危ないなと思ってたんですが。まあ、とりあえずは、残り10人になる前に、75% 到達できたんで。まあ、いいんじゃないかなと。さあ、そんな感じで言ってるうちに、しっかり、12以下になって、100% オッケー。でも、あとはカウンターで、カウンター一択でいきます。てんてん。あっという間に巻いていく。はい。はい、はい、はいと。Tスピンダブル。でもう一回 Tスピンダブル。Tスピンダブルから、Tスピンダブル組んでって、テトリス、Tスピンダブルと。どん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 、ただひたすらに火力を送っていく。で、これ回転させると、まあ、地形綺麗になるんで。ああいうね、先に Z 置いといて、隅の回転になったら、をしっかり組んでって。まぁ、あ、ちょっとこれ、隅の置く場所なかったんで。こうやるけど、まあ、これ、エスミナでこんな感じに、ティースピンできるんで。で、シングルから Z で屋根つけて、ティースピンダブル。で、Z でしっかりティースピンダブルと OK。まあ、結構ね、置く場所なくて、ああいう風に置いたとしても、しっかり地形を見れば、ああいう感じにね、屋根つけて、ティースピンにすることができるんで。だから、考えてなかったとしても、後々、しっかり、ね、どういう風にすれば、ティースピンとかに、適当に置いたところを、解消できるかっていうの。だいぶ重要になってくるんでね。まあ、ああいうところの意識配分もしっかりね、していきましょうと。よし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 。いい感じですね。非常にいい感じ。全部先を読んで、置いてなかったとしても、ね、後からとりあえず考えればなんとかなったりすることも結構多いんで、ね。ああいうところですよ。よし、じゅんちゃんじゅんちゃん。これで43連勝かな、おそらく。2000やってねえよな、1000だよな。多分43連勝。これ、あと、後々ちょっと見返して間違えたら面白いな。よし、引き続きやっていきましょう。さて、とどめてるして。なるほどね。まあ、一人にしか狙われてないんで。って言った瞬間にちょっと、二人狙われたけど。って言った瞬間に三人狙われたけど。おいおいおい。まあいいや、二人になった。カウンター、まあまあまあ、いいか、とどめてるか。ね、これちょっと DK レン組んでて。これちょっと妥協発火しとこう。3人狙われたんでカウンターにしとこう。最初は一人にも狙われてなかったんだけどね。誰一人にも狙われてなかったが、狙われるようになったんで、しっかりカウンターにして、刺していきたいところを、スミのアイミノまで繋げよう。スミのアイミノまで繋げて、Tスピンダブルから、あ、これ積み込みでいこうかな。ちょっと積み込みチェックにしておいて、はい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 と。で、T って結構あまりね、その積みに使うと、積みのこの特に、この縦置きで、こういう形で使うと、結構地形が悪くなりやすいんで、ああいう T ミノはあんまり、上置きではやんない方がいいです。
テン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 。さあ、ちょっと一回ここミスちゃったね。削って、削って、削って、はい。で、ここドネイトして、ティースピンダブル。ティースピンダブルからもう一回積み込んでいきましょう。君のね、その上置きは本当に地形悪くなるんで。積み込みの時に本当に気をつけた方がいい点の一つだ。テンテンテン。さあ、しっかり刺して、相手を、倒していきましたが、まあ、まだバッチ数は、バッチ数はとりあえずは、0% のままだな。こう積み込みでいけますと。おっと、ずれた。もう一回削っていこう。こうして、OKOK。ティースピンシングルかな。まあ、こういう時は全然ここ、大丈夫なんですけど。まあ、大丈夫な場面もあるけど、結構ね、悪くなりやすい時もあるんで。まあ、今のは屋根つけたよ。だから大丈夫ってだけなんです。本当にティーミノの、上置きは地形が悪くなりやすいんで。まあ、先ほども言いましたが、まあ、気をつけましょう。さあ、ティースピンダブル、ティースピンダブル、ダブルダガー、ダブルダガーしっかり組んでって、カウンターとどめ打ち、とどめ打ちに切り替えてもいいかなぐらいに思ってるけど、どうしようかな。二人、なんか一人狙われたり二人狙われたりしてるんですけど、どうしよう。とりあえず一回ここ削っといて、どうしましょうかね、これ。ちょっと一回妥協しとくか。あんまり隙できるとちょっと怖いんで、若干妥協しておいて、こうして、まあね、これでとどめ打ちしとこう。さすがにとどめ打ち、OK。てんてん。さあ、火力いってもしっかり操作出ておいて。はいはいはい。まあ全然大丈夫。まあ、これもしっかりテトリスで操作出て全然大丈夫。で、これ社畜狙ってます。社畜トレイン。ジェイミノでこう屋根つけて、ティースピンダブルで、さらにエスミノで屋根つけて、こうティースピンダブルを組んでいく。あ、結構このね、まどろっこしい形。これをね、社畜トレインと言います。なぜそういう名前が付けられたのか、ちょっと不明ですけど。とりあえず、社畜トレインというね、名前、名称をできれば覚えておきましょう。で、これハンバーグ。みんな大好き、ハンバーグ。バーグ。ちょっときつくなってきたんで、そろそろ妥協を。ティーミノでいいかな。ティーミノで、こうして DT4。まあ、DT4 ドネイト。はい。はいと。全部打ち切って、まあ、50% なんで、まあ、75% になりかけの、まあ、50% なんで、結果的にはまあ悪くはないかな。良くもないですけど。とりあえず、残り10人になる前に、できれば75にしたいですね。できれば75にしたいかできるか。残り19人。ギリギリ間に合うか間に合わないかってところかな。ドネイトティースピンシングル。ドネイトティースピンシングルから、しっかりドネイトティーピンダブル。てん、てん、てん。答えて解いて、積み込み。はい。これ、欄干ですね。欄干でティースピンシングルにすると、次にティースピンダブルでテトリスの地形ができる。まあ、今のはテトリス、TSD だと。まあ、どっちでもいいですね。で、これ、連でしっかり。連でしっかり相手を刺していきたい。はい。あ、ギリギリまで積んで、積んで。OK。てんてん。残り11人。残り10人なんだ。まあ、残り12以内に70にはできなかったとはいえ。まあ、もうすぐに75になると思うんで。まあ、ほんの若干出遅れてるかな、ぐらいかな。行った瞬間になんか一気にね、相手を刺すことができて、とりあえず待ち稼いだ。で、これ2人狙われたんで、ちょっとカウンターに切り替えておいて。OK。ティースピンダブルからちょっと4列連でもう一回行こうか。シングル。一回こう削って。OK。これ繋げて。まあ、100% になったね。このままカウンター一択で。相手もバッチ4つあるんで。ちょっと警戒が必要です。今狙ってる人がちょっとバッチ4つあるんで。確かに連で。はい。ティースピンダブル。ティースピンダブル。OK。一気に二人ね、倒すことができて、これで圧倒的優位。まあ今、残ってる人は、バッチ4つはないんで、とりあえず優位ではある。は
火力的に有利。シングルからベトリコで、はい。おし。あ、本当にね、バッチ数がね、上回っていれば結構、余裕が持てるんで。フライドポテトさん、ランク60いってますね。金の、称号がある。しかし俺はランク72と。ね、赤いなんかいかついこのバッチのマークよ。よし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 。バッチ数でやっぱ有利取れてると落ち着けるんでね。まあ、結構まあ立ち回り的には楽になりやすい。さあ、順ちゃんすぎる。44連勝かな、これで。いい感じですね。うーし、よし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 。はい、上限さんいらっしゃい。とか言っときながらね。これ本当に合ってたら面白いな。さあ、よちみや挨拶。ちょくちょくこういうのもね、織り交ぜていこうかな。さて、こうして、おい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 の、DT4 から DT シャチコネイン。いや、DT レンでいいや。普通に DT レン組んでって。一回ちょっと操作やっておいて、積み込もうかなって思ったけど、やっぱり、妥協して発火していきます。妥協して発火して、I ミノ、L ミノ、O ミノ、Z ミノ、J ミノ、S ミノ、回転で T ノまでと。T ミノ、S ミノまででしたね。S ミノまでしっかり繋げてって。さあ、一人倒していく。まあ、結構狙われてるんで、ここら辺ちょっとカウンターに切り替えておいて。ヒースピンダブル、ヒースピンダブルと。ここからまあ、積み込みで、どんどん火力を送っていきたいなって感じ。さあ、これミスってしまった。まあ、これもね、一応ね、実を言うと入るんですよ。いきますよ。こうして、ほい。不思議な回転入れ。まあ、あれはね、結構珍しいパターンですけど、ね、なかなかない回転入れではありますけど、まあ、一応ああいうのも入ると。面白いですね、やはりテトリスは。いろんな回転入れがある。ああいうのを覚えておくとね、リカバリできるんで、まあ、回転はしっかり覚えましょうと。結構珍しい、今みたいなマイナーな回転でも、やっぱり実戦だとね、どこでミスするかわかんないんで、まあ、本当に出てきたりするんですよ、周りに。しっかり覚えておく。さあ、ティースピンダブルテトリスしっかり打ってって、まあ、テトリスまで、まあ、ちょっと下埋めてますが、全然掘れるんで。で、結構な数に狙われてるんで、これをね、逆にちょっと、すべて、いただいておきましょう。OKOKOK。どんどん勝っていき、どんどん標的が減っていく。気づけば、あと2人、もう50になってるんでね。これは美味しいですね。かなり溜まってる。ペース的に相当早い。残り50人以下にもなってないのにもかかわらず、バッチ数がもう50以上、50よりさらに上になってるのは相当ペース早い。序盤結構狙えるのは逆にね、高速かもしれないですね、やっぱりね。まあ、その人のレベルにも依存されるとは思いますけど。まあ、自力にはね、もう圧倒的な自信。もう世界一なんでね。世界一の実力を持っていますから。序盤に狙われるのはもう、むしろ高速と。さあ、こうして、しっかりいい地形を保ちながら、S ミノかな ?S ミノか Z ミノ。まあ、どっちでもいいけど、こんな感じで、STSD。はい。しっかり STF に行くんで、ちょっとテトリスドネイト。まあ、こういう風にね、下穴を埋めてテトリスでドネイトすると、まあ、地形が良くなる場面も、まあまあある。まあ、確実に下穴を埋めないってことだけを意識すればいいというわけではない。ああいう風に埋めて逆にテトリスにして、まあ、ドネイトみたいな。まあ、今もティースピンのドネイトではないけど、まあ、テトリスドネイトって言って、まあ、ドネイトの一種ではあります。さあ、そろそろカウンターやめて、その位置にしようか。ちょっとトロメジルするタイミングまたちょっと遅かったかもしれないけど。まあでも序盤でだいぶ稼げた。序盤でかなり稼げたね。まあ問題ないでしょう。おっと、暴発したけど。Tスピンでリカバリー。Tスピンでリカバリーして。しっかりここも、セットリス、Tスピンダブル。一つの穴どうしようかな。まあ散乱消しから、こんな感じでいいでしょう。で、しっかり整えておいて、まあ、一回 TP ダブルとダブルダガーにしようと思ったけど、わざわざダブルダガーにする必要はない。普通に打ってから
補強打てばいい話なんで。そこで先読みしといて、ピッピンダブル、セットリスト。さあ、火力が来ましたが、ここはちょっと冷静に考えておこうか。押さえてといて、空中でピッピンダブル。からもう一回ダブルダガー。ダブルダガー、削って、Z に削って、ピッピンダブル。残りは15人か。10人になる前に75は OK 稼げた。大丈夫。まあ、あくまで目安ですけど、目安としてはそれが、それぐらいを稼いでおけばまあ大丈夫というか、十分な範囲。さあ、ティーピンダブル打ってって、しっかり。無理に攻撃を受けた。まあ、ちょっと妥協気味に。ペースは悪くない。ちょっとペースが遅いなって思ったら、まあ、総裁外してね、相手を倒しに行く作戦の方がいいんですけど。まあ、全然大丈夫なんです。この積み込みな。全然積み込み。で、ちょっとカウンターにしとこうかな。単位狙われてる。カウンターにしておいて、OK、100% になったね。このままカウンター一択でいきまーす。はい。で、バッチ数、まあでも4つ分ある人いるんで、まあちょっとそこだけ、左上の人警戒ですね。ティーピンダブルからティーピンダブル。はい。はい。もう一回 TSD。あ、ちょっと一回、ヘッドボン削っといて。はい。シングルかな？シングルからちょっと削っていこう。削ってって、TSD。ティッピンダブル。いや、受けましょう。ここ外せる。受けて、火力を送って。できれば受けられるとこはしっかり受けてから余裕があれば、ね、受けて全然大丈夫なんです。はいはいはい、いい地形保っといて OK。 まとめ地で刺していく。あ、テトリスまで予告したいけど打つ前に刺さりましたね。よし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 、いい感じすぎる。うんちゃんすぎるぞ。やっぱりね、受けるとこはああいうとこを受けた方が強いんでね、相手に負担かけられる。あんまりその無難に。まあ、結構ね、その状況にもよるんですけど、本当に何にもない状況で、明らかに受けた方がいいって場面は、しっかり受けてからカウンターをしていくと。いい感じですね。まあ、いや、T スミン打とうか迷ったんですけど、しっかりホールドして、Z ミノかな。Z ミノか S ミノ、多分 Z ミノだと思うんだけど、それに切り替えて、まあ、右側に置いて受ける判断良かったですね。よし。ああいう判断力。もう非常に重要なんで、ね、特に終盤では。ああいう総裁を外すか外さないかで、勝敗が決する、正解だ。間違えた。ティースピンダブル。ティースピンダブルから、ああいうので、ティースピンダブル。で、ここで STSD でいこうかな。STSD、ティースピンシングル。で、ああ、間違えた。ちょっとミスってしまったが、ミスったというか、まあ、ちょっと勘違いしてしまったが、まあ、引き続き火力を作っていこう。ZS で屋根つけて。はいはいはい。テトリス。こう。こうこうこう。こうこう。はい。で、ちょっとチーミのこれもね、ここにあるのあんまり嫌なんですけど。まあ、とりあえずは大丈夫だろう。ほんの一瞬だけ隙ができるぐらい。まあ、まだ序盤だから、まあ、とりあえずいいと判断しました。終盤だったらやってないかもしれないけど。さあ、一人にしか狙われてないが、結構送ってきてますね、あの人ね。あの人結構、猛者の可能性があるので、警戒しておきましょう。今、狙われてる人ですね。結構カウンターで、かなりの人に狙われて、火力を送られてるというわけでもないので、あの人は結構強い可能性はある。右から3番目の、3番目の段の、上から3番目の段の、左から3番目でしょうか。説明難しいよ。まぁ、ちょっとあの人を警戒しながらやっていきましょう。
強い人は把握しておくっていうのが結構重要なんで、最初にも言いました。確保して、確保して、こう、はい。Tスピンダブル、Tスピンダブル。うん。またちょっと狙い定められて、やっぱり今一瞬火力つきました。おそらく Tスピンの火力だと思うけど。さあ、Tスピンダブル。DT4 でいこうかな。ここまで DT4 になるんで。こんな感じに DT4 にしていく。まあ、できれば DT4 から4列目に行きたかったんで、その組み方にしたかったんだけど、ちょっとそうすると地形が悪くなるんで。まあ、若干妥協して。はい。テトリックス。TSD。STSD でいこうか。STSD。STSD からじゃあ連でいこう。STSD から連対してミスった。これね、J ミノで、こう立ててから、こう、エルミの回転でリカバリーできるんで。しっかりリカバリー。で、積み込もうかなって思ったけど、相手から火力来たんで、まぁ、ちょっと無難に妥協しといて、ちょっとカウンターにしとこうかな。ちょっとカウンターにしておいて、TSD からまあ普通に火力つけていく。ハリー代わり、はい、はい、無難に行って、これティミノ使っても大丈夫。テトリスの総裁があるんで。だいぶ狙われてるんで、ちょっと警戒。一気に火力が来るかなっていうのをちょっと警戒しておきながら。Tスピンダブル、Tスピンダブル、テトリスは。テトリスは打たずにちょっと積み込みに切り替えよう。はい。で、カウンターでまぁ結構稼いだんで、そろそろとどめ位置に変えておいて、ST 済み。ST 済み、Tスピンダブル。はいはいはい。TP シングルからちょっと削っていこうかな。あんまり地形良くないんで。無理すぎるのは良くない。はい。まぁ、ちょっと総裁当てておきながら。こうして、こう。火力で総裁を当てておいて。二人か。まあ、二人カウンターにした方がいいかな。カウンターにしときましょう、一応。一応カウンターにしておいて。テトリス、TSD。まあ、もう 75% 溜まってるんで。まあ、そんなに焦ることはない。スペースはまあまあ。結構いいと思います。はい。こうして、はい。まあ、100% になったらこのままカウンター一択でいきますね。カウンター一択。まあ、積んで、S ミノでドネイト、まあ、ST 済みの T スピンダブル。で、もう一回 T スピンダブル打とうとしたらちょっとミスった。こうだな。ここで回転入れさせた方が地形が良くなる。しっかり積んでおいて、まあ、T ミノ使っても大丈夫なんで。しっかり積んで、OK。ちょっと攻撃をキープしながら、あまり隙がないように、歩みを保持しといて、OK。ここは使っても全然大丈夫なんです。攻撃を送った瞬間に攻撃が来る、まあ、貫通とか、貫通っていうのがあるんですけど、まあ、それが来ない限りは、とりあえずは大丈夫かなと思ってます。まあ、これもしっかり積んで、はい、はい、はい。大ミノで入れて、しっかりリカバリー。オッケー。強いって言ってた人を刺すことができましたね。あの人はちょっと警戒してたんで、あの人刺すことができれば、まあ、結構余裕は持ってる。まあ、さっきなかなか火力飛んできてたんで。あの人だけ警戒していたけども、しかし油断はやはりまだできる。でもバッチ数的に圧倒的有利なんで。まあ、これはもう落ち着けば、多分言います。バッチの差って結構でかいんで。Tスピンダブルからテトリス。
あ、でも左の人もいたから、ちょっと画面見えなかったけど。あ、でも一応バッチの差で有利ではある。有利ではあるけど。左手前の人もいたのか。やべ、ちょっと。誰か怒ってるか。見えてねえな。よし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 。まあ、結果オーライと。もういいですね。よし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 。OK。バッチで有利だと本当にな、落ち着けるからそこがでかいですね、やっぱりね。火力は、あ、これ総裁で火力で有利取れるな、みたいな。そこでやっぱり落ち着いてプレイングできるっていうのが。バッチ4つ持ってるか4つ持ってないかだけの。プレイングの質が変わったりしたりするんでね。まあ、気持ち的にも。よしよしよし、これで45連勝かな、多分。おそらく45連勝。順ちゃんすぎるぞ。はい、こんばんは。さあ、当たっていたか。当たっていたかどうか。でね。時々、四つ宮を入れていく。さあ、その位置にして、しっかりと火力を作って、まずはバッチを稼いでいきましょう。まあ、とりあえず一人にしか狙われてないんで、といったところにちょっと DQ 砲ミスったが、これは無理やりとりあえず組むか。まあ、序盤そんな火力来ないと思うんで。とりあえず DT4 を無理やり組んでおいて、はい。まぁ、あ、ちょっとレンチックに行こうかな。レンチックに削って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 、で、こっから本格的に種6の4列にしていこう。はいと。種6の4列にでしっかり繋げて、2人狙われてるからカウンターにしようかなと思ったけど、1人になったらね、とどめちにしようかな。いやいや、カウンターのままでいいや。めっちゃ目まぐるしく移動してるな。カウンターにした瞬間に、切り替えられたりしてる。まあいいや。はいと。で、こう TSD タワー。TSD タワーでしっかり組んでて、もう一回これね、TSD タワー打ち切った後に、あ、これあるんで。4列連があるんで。まぁ、ちょっと今、隙をなくすために一回、歩み寄り削っといて、TSD タワー保持しのぎ、TSD の状態をね、保持しときながら、4列連を組んだというね。まぁ、ちょっと細かい技術を使っていきました。まぁ、しっかり積んで積んで、繋げて、OK。さて、TSD、25% 稼いだ。SM の屋根かな、じゃない、ZM の屋根かな。ZM の屋根にしておいて、まあ、屋根の付け方でも、後々のその火力の作りやすさ、安さとか結構変わってくる。で、こういう T のこれ屋根や、まずいです。T の屋根つけると、ちょっと、デコボコ地形があるんで。まあ、さっき言った感じです。ああいう T の置き方はあんまり良くない。別のミノで、しっかり、TSD の屋根をつけましょうと。まあ、そこそこ細かい技術。シングルから L で屋根つけてこうで、その位置にしとこう。ちょっと遅かったな。ちょっと遅かったけど、まあなんとか気づけたんで、とりあえずよしとしとく。こっちも S から L で屋根つけた方が良くて、ちょっとエルミノはちょっとホールド暴発してしまいましたが、まあとりあえずは火力を作っていけるんで大丈夫と。ね、これダブルダガーですね。ダブルダガー。はい。で、こうしてトリニティ。ほい。ほいとは。もう一回ちょっとトリニティいきますか。ほい、トリニティ。ちょっとカウンターに切り替えて。OK、高度なトリニティ地獄。やはり T スピンね。トリニティはね、本当に T スピンを打ちまくって、かっこいいね。テンプレなんです。で、ここちょっとこっちに切り替えて。あまり歩みを使いすぎると。隙ができてしまう。で、これ、千鳥講師です。TSP ダブル、テトリス打った後に、さらに下で TSP になる。ダブルになる。千鳥講師という技です。で、これ、歩みを入れて、TSP ダブルの先読みしておいて、OK。あんまりね、積み込みに歩みを使いすぎると、本当に、隙ができちゃうんでね。ああいう、その切り替えの判断。ああいうのも重要です。で、こっちで TSP ダブル、ドネイトにしておいて、
STMBK 部から再び千鳥講師でさらに T-Spin ダブルと、さらに T-Spin ダブル食ってさらにその上に T-Spin ダブル、よし、でこうシングルからテトリスにしようかな、シングルからテトリスにしておいてもう一回 T-Spin ダブル、さらに T-Spin ダブルと、まあ、結構刺すことができたんで、まあいい感じだね。まあ1ラインぐらい受けて、そろそろトドメンチにちょっと一回変えとこうかな。トドメンチに変えて、これで刺していきたい。とりあえず誰かを倒してって、バッチスを稼いでいきたいが倒れなかった。ふんふん。歩みの置きミスしたんでちょっと妥協も考えながら行ってますが、相手から火力来なかったね。大丈夫です。こうして、はい。はい。妥協ルートも備えつつ、まあ別に火力が来なかったら普通に強気に組める。タクも用意するぞって。ダブルワークを取っていきます。はい。で、これもちょっとカウンターにしときもいいかな。ちょっと、カウンターにしときましょう。てんてん。はい。テトリス、TSD。TSD。でもう一回テトリスから TSD。まあ、100番だったね。まあ、こっから、先ほど同様カウンターと。カウンターでいきます。押して、押して、はい。これで、ジェミノでこうドネイトになるんで。あー、ちょっとお見せした。TSD は？いや、やめとこう。若干ちょっとリスクあるんで、TSD は今。まあ、こういうのは妥協した方が無難ではあります。よし。仮にその TSD を打てたとしても、多分、全然打ち切れるんですけど、打ち切ったとしても、ああいう、その攻撃が貫通して、打ち切ったその隙ができた瞬間にね、効果力が来るのまずいんで、ああいうのは妥協しながらね、火力が来た時用の、まあ、受け方ですね。ああいう、その受けの用意をしておくのは非常に重要なんで、よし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 。まあ、それが功を奏したか、しっかりとその後火力、まあ、打つ前に刺さりましたけど。火力を作っていき、順調に刺していくと。これで46連勝かな、おそらく。おそらく46連勝だと思われる。よし。順ちゃんすぎるだわ。引き続き連勝していきましょう。さあ、この道にして。DT4 だな。この妻は DT4。まあ、大体その開幕の、つもで。自分の場合はその開幕 DT4 か、開幕パーフェクトクリア、パーフェズミか、開幕 T-Spin ダブル、開幕 TSD の積みかの3択にしてるんですけど。まぁ、あ、LJ が早い場合は、エルミノか J ミノ、まぁ、あ、青いやつとオレンジのやつが結構早い場合は、ああいう風に DT4 にしますね。で、しっかりこんな感じで連つないでって、繋がるかどうかと言われるとちょっと SZ 多いんで繋がんないんですけど、まぁ、とりあえず。カウンターにしとこうかな。カウンターにしといて4列連タイプ。一回これテトリス分の総裁があるんで。こんな感じで火力来ても、まあテトリスで総裁が可能と。でも結構、やっぱり狙われてる分火力しちゃったんで、まあ、妥協発火させられました、ね。まあ、とりあえず、こうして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 、オート。もう一回連組んでいきましょう。まあでも、ああいう風に、一回分の総裁をね、保持しとくの結構重要なんで。しっかり踏んで、OK。おい。まあ、これは結構繋がるんで、ね。カウンターじゃなくて、まあ、とどめ打ちでいいよね。とどめ打ちで、しっかり全部繋いでいきましょう。ほい。ほい。ほいと。T ミノ、S ミノは、25% まで溜まって、ダブルダガー。ダブルダガー、ダガーって感じだね。さあ、T-Spin ダブル。まあまあ火力来てますが、これはまあ、普通に操作当てていこう。普通に操作当てて、はい。いや、ハテナではない。やはりね、やはりハテナではないんですよね、しかしながら。こうして、こうして、TST のドネイトですが、ちょっとこれは、T-Spin ね。
TST にはなんないそこまで強くはないが、まあ、とりあえずここから火力作ってって、まあ、ちょっと噛んじゃったんですけど、あそこはご了承くださいと。こうして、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 はい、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 はいと。で、積み込みに行こうかな。これ、積んで、ティースピンダブル。ティースピンダブル、ティースピンダブル。で、トミノの大秘密は、これ、3枚消して、リカバリーして、2枚消して、まあ、とりあえず、こんなもん。あゆみの使っても大丈夫だと判断しようとしたが、あゆみの横置きを大秘密した。はいはいはい。まあ、いい地形保っといて。こうだな。ティースピンダブル。押して、ティースピンダブル。え、手といきます。で、置いて、手置いて、こちらな。こっちやね。よしよしよし。圧倒的に、バッチは稼げる。カウンターにしてもいいかなって思ったけど、まあ、狙いそんなに回避されたの。いい。これ全然アイリンを使っても大丈夫。ここは一回撃っておこう。撃っておいて。はい。とどめ打ちのまま、とりあえずこれ、100% にしたいなーって。もう一回妥協しとこう。一瞬隙ができるからな。踏み込みに切り替えて。無理に TP に積もうとするとね、ああいうところも、ちょっと地形が悪くなりがちなんで、ね、悪くなったりしちゃうんで。無難に踏み込みの判断。で、ダブルだが、エルミの大きみとした。これもしっかり上で TP ダブルにして、いい代わりと。はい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 、はい。で、こっちに切り替えて、ここでティースピンダブル。よし。これも全然溜め込めるんで、溜め込んで、ティースピン、ティースピン。はい。相手が枯れてきたなら、それに合わせて相対を当てて、いい地形を保ちながら、火力を作っていく。はい。一回手取り手取っておいて、まあ、地形を低くしておいて。地形低くしてから SS3。高いまま SS3 組むと本当にワンミスが致命的になったりする。まあ、できるだけ、優位を持ちながら。で、これ T ミニアですけども、全然間に合う。間に合うんで大丈夫。で、まぁ、100番だったね、カウンターにしておいて。フェイク。ダブルだが。面白い動きしたね。で、これ、ちょっとトリーニー。落下時間早いんで、あ、なかなか乗せるの難しかったりする。しっかり乗せて、ポリンティングって言って。待てよ。ああ、早いな、やっぱりな。なかなか乗らないです。まあ、それならそれで、とりあえず削ってって、テトリスにして、2ライン1。TP シングル。シングルから、バッチ圧倒的有利だ。あ、でもそうでもないわ。もう一人いたか。右の人はバッチ寄ってあるんで、ちょっと、これ油断が気持ちいい。警戒が必要です。若干警戒が必要だが、しっかり火力を送って差していく。おーし、よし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 。よーし、よしよし、いい感じすぎる。これで46連勝かな、多分。じゅんちゃん。まあやはりね、強いんですよね、これが。世界一ですからね、やはりね。世界一たるゆえん、そう簡単には負けてられんと。はい、こんばんは。いい感じだぞ。このまま99連勝、いきましょう。でもやっぱりね、全部の画面というか、誰が残ってるのかちょっと見落としたりしますね。ああ、この人は、そんなにバチないから大丈夫だろう、みたいな思ってたとしても。あ、まだ、そこに、相手敵いたか、みたいな。
と見落としが、少々ある。さて、ちょっと序盤ミスりましたが、まあ、しっかり、これシングルにしてからこれ、エルミノでこれ先読みになってるんで、TP の先読みして、テトリス、TP ダブルと。で、これも先読みで、押して、テトリス、TP ダブル。しっかり先読みを駆使していくことにより、まあ、地形がね、良くなっていくと。はい。TP ダブル、テトリス。と、地形も合わせて、はい、はい、はい。あ、全然 TP の使っても大丈夫なんだ。と、回転させすぎた。これ、欄干組んでも、これ TP になんないな。シングル。ディスピンシングルからテトリスにして、はい。積んで積んで積んで、これを今度こそなんか、アイミノが綺麗ですね。アイミノが非常に縦に綺麗だ、あれ。はい。これこうだな。で、ここももう一回こんな感じにシングルにして、これ先読みです。大身を入れて、テトリスからティースピンダブルの先読みと。しっかりまあ、とどめ打ちのままで良さそうですね。これ、アイミノが綺麗だからな。このままアイミノこれ維持したいな、できれば。いや、まあいいや。なんか全部端っこにアイミノ立てたかったな、っていう、ちょっと思いが俺の中ではあった。非常に美しかったですね。アイミノタワー。加工して、ドネイトでティースピンダブル。から、まあ、とりあえずティースピンでやっていくか。階段ティースピン。から、こうして、まあ、積み込めるでしょう。はい。まあ、ちょっと速度落としておいて、ダブル。で削って、カウンターにしよう。ティースピンダブルからテトリス。しっかり狙ってる人を倒していきたいね。3人狙われてるんで。おいしいおいしい。ここでまあ 50% まで溜まってるとだいぶでかいですね。さあ、こうしてきて、TST タワーでいこうかな。TST タワー。TMI のレイアンでつけるけど、まあ、しっかり打ち切れる。さらにこれ TD アタックになるんで。下穴もね、下穴の関係上 TD アタックになるんで、TST タワー。T スピントリプル、T スピントリプル打った後に、さらに T スピンダブルの地形ができると。さあ、回転でしっかりリカバリしておいて、ちょっとミスったんですけど、一応これ入れて、で、1ライン分ここでちょっと、総裁というか、地形合わせておいて、先読みですね。先読みして、Tスピンダブル。OKOK。カウンターは2人か。どうしよっかなぁ。カウンターになってたわ。カウンターになってましたね。はい。というわけで、カウンターでいきます。俺、とどめ打ちからそっか。カウンターからとどめ打ちに変えてなかったか。これちょっと見落としてた。ティスピンダブル。TSD と。どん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 火力。はい。てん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 。ほいっと。ほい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 と。こうこうこう。して。こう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 と。シングルかな。シングルからここでテトリスにしていく。さあ、積み込めるかちょっと判断見ながら。大丈夫そうっすね。で、こうしてドネイトでティスピンダブルにすると、後々火力が作りやすいと。ドネイトね、やっぱり覚えるとね、その後が作りやすくなるっていうのも強いんですよね。その時の一瞬だけ火力が作れるというわけではなく、その後も作りやすくなる。そこがドネイトの強いところ。さあ、しっかりカウンターで、とどめ打ちに変えるか、ちょっと。一回とどめ打ちに変えとこう。とどめ打ちに変えといて。はい。これ、社畜取りですね。リカバリーの社畜。こうミニでつけといて、ここもね、T ミノでつけるよりは、T から S ミノで、こう、屋根をつけた方がいいです。T
木で一直線で屋根つける方法もあったんですけど、今のはあっちの方が地形が良くない。本当に黄身の横置きはおすすめしないんで、何かで屋根をつけるときは黄身のを使うのはいいんだけど、黄身のね、あの上置きで使うのはいいんだけど、その後にしっかり他の別の美濃で屋根をつけたりするのが重要です。さあ、こうしてまだ75でちょっととどめ打ちというかカウンターにしとこうかな。カウンターにしておいて、これ TV の使っても大丈夫。 STSD STSD 組んでって OK。 ではこのままね、100% になったんでカウンターで行きましょう。もう社畜トレイン、社畜トレインから中切り行こうかな。ティンティンティン、おっと OK、 しっかり行かせて OK。中開け、あ、この状況での中開けは強そうだぞ。まあ、右側の人が、まあ、バチを積もってるんで、そこだけちょっと警戒っすね。オッケー。てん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 。ダブルダウンがしっかり組んでて、オッケーオッケー。おっと、ミスった。しっかり歩みの入れて、T スピンダブル。T スピンダブルからこれちょっと妥協していこう。妥協で、しっかり T スピン組んでって。よし。あんまりね、無理すぎると、地形が左右高くなってしまって、まあ、ね、やばいことになるんで。ああいうのは SZ でしっかり二段消しで妥協してから T スピンを組んでいくと。妥協の判断ね。上の方向でライン合わせれば、別に TC の形を保持したままライン削れるんで、あんな感じでね。妥協も重要ですと。よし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 。まぁ、ちょっと、最後ら辺。で、ジェイミのあたりかな。ね。ちょっと置きミスしてしまったんですが、やはりこのリカバリー力。そして妥協の判断力。これがね、世界一のプレイグなんですよ、やはり。さあ、これで47連勝かな、多分。47連勝。よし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 。負けねえぜ、俺はそう簡単には。さあ、トメージにしていこう。どんどんやっていきましょう。DT、DT 連でいこう。DT で。連を組んでって。はい、はい、はい、はい。もしかしたらパフェがあるやつ、これ。あ、パフェがあるかどうかは怪しいが、そもそも繋がるかどうかも、怪しかった。ちょっとね、やっぱりね、一回分消してしまったため、繋がんなかった。どうしよう。なんか、変な形になっちゃったな。ロマを求めてちょっとパフェを狙ってみたんですが、逆にそれが、わざとなって、ちょっと連が繋がんなかったんですけど、まあ、気を取り直してね。普通の積みに切り替えていきましょう。やっぱりな、連の途中でパフェ取るとね、気持ちいいんでね、やりたくなっちゃうんですよね。やはりロマンを求めたくなる時もあると。しかし不発に終わってしまった。気を取り直して、Tスピンダブル、 Tスピンダブルからデッドリスで、ドネイトな、ドネイトで Tスピンダブル、ドネイト、Tスピンダブル、もう一回Tスピンシングル、シングルからダブル打ってって、で、ここでテトリス。おっと、なるほどね。上に乗ってしまった。こうして、こうして、こうして、こう。で、ティスピンダブル、テトリスと。こっちからに切り替えようかな。こっちからに切り替えて、オッケーオッケー。で、さらに空中でティスピンダブルと。やはり置きミスした場合は別の方向からに切り替えるっていう選択肢も重要です。Tスピンダブル、Tスピンダブル、しっかり。空中でTスピン組みながら、STSD。STSD で、こうして、こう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 と。はい。はい。はい、はい、はい。しっかり妥協しよう。ツモがちょっと ミノが噛み合えば、T スピントリプル行こうとしたんですけど、まぁ、あ、ちょっとね、
質問関係上噛み合わなかったんで、普通に、ティースピンダブルじゃない、ダブル消して妥協していきます。ああいう風にね、ティースピントリプルのドネイトを見せていたかったんですが、まあそこは仕方がないこともある。で、TSD 組んでて、どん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  TSD、TSD、そろそろカウンターにしてもいいかなぐらいには思ってるが、どうしようかな。二人ちょっとカウンターにしとくか。カウンターにしておいて、一回ちょっと地形高いんで、セット率で削って、ティースピンダブル、ティースピンダブル。溜めすぎるとね、やはりね、ちょっとリスクはあるんでね、あんまり、やりすぎないことは重要。あんまり溜めすぎないのは非常に重要です。妥協していく。こうして、こうして、ダブルだが、ダブルだが、はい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 。はい。まあ、これ間に合うでしょう、普通に。普通に間に合うでしょうという判断で、で、貫通してくる、これ。今のね、こう言ったの分かったんで、搭載してなかった色貫通してきた。まあ、でも逆にこれ結構今狙われてるんで。ああいう貫通が怖いんですよね、やっぱり。飛んできた瞬間にこっちも送ると。ちょうどこっちに火力が来て相手にも火力が行くみたいな。当てたかったのにって時はまあまあある。もうちょい遅くね、火力を送れば多分創生を当てることができたかな。ちょっと受けの広い形整えておいて、まあまあまあ狙われてるんで、これちょっと稼いでいきましょう。稼ぎ時、これは今は稼ぎ時だ。バッチの稼ぎ時、よしよしよし、いい感じでどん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 刺して、リピンダブルセットシングルドネイト、シングルドネイトからの TSD、 TSD ダブルダガー TSD、 もう一回 TSD と OK。 結構相手を倒したかなと思ったけど、バッチ数はそんなに増えてないですね。そこまでバッチを取ってる人を倒すことができなかったから、確かにちょっと無難に操作を出ておいて、ここでもう一回ダブルダガー、ダブルダガー踏み切って、もう一回ダブルダガー、はい、もう一回空中で T スピンダブル作っておいて、セトリス TSこのはちょっと冷静に操作しておこう。無理する必要はないんで。OK。しかしまだ 75% なんない。そろそろちょっと。できればですが、残り10人以内は75にして、おっと、ここで一気にもらってきた。美味しい。よしよしよし。一気に100になりましたね。バッチを割る人を倒すことができたんで、ここで 100%。これは美味しい。よし。このままじゃあカウンター一択でいきましょう。カウンターメインで、これはもう盤石ですね。圧倒的バッチ有利。まあ、ティーミのネクストに来てる。しっかり判断して、さらに上でティースピンダブル作って、ティースピンダブル、ティースピンダブル。ティーミのを無駄にしない。できる限りティーミのを無駄にしない。そして無理もしない。こうして、これ先読みになってる。こう、こう行けば、もう一回ティースピンダブルになる。しっかり。ほら、大身を入れて、さあ、ちょっと速度が速くなってはきましたが、TSD からセットリングを入れて、屋根つけて、まぁ、ちょっと行きましょう。つけて、で、妥協して、妥協して。はい、今まで。4列線でいくか。4列線いきましょう。確かに立てて。まあ、妥協しようかな、ちょっと。若干妥協発火。まあ、左の人が、まあ、100% にはなってないですけど、まあ、そこそこバッチ多いんです。肩だけ警戒をしておきましょう。ちょっとティーミの来てないんで、あまり無理にティースピンは踏まず。オッケー。
あ、言うてあの人も、右側の方も、あっち3つはありますが、さっきの人よりは若干少なかった。おっと、ミスター。まあ、しかし、なんとかなったと。最後、ジェイミの、真ん中に立つじゃったらいいな。よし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 。これで47連勝かな、多分。いや、48連勝か。48かな、多分。7かどっちだ、やべ。8かな、多分。8だと予想しよう。いい感じ。いい感じすぎる。やはりいい感じですね。嫌な感じではないですよ、皆さん。いい感じですね。ロケット弾。ロケット弾も懐かしいよな、やっぱりな。ポケモン。ポケモンはもうしばらく見てないな、俺な。未だにアニメってポケモンやってんのかな。いろんなシリーズが出てるんで、ちょっと、まあ、ポケモン本当ににわかなんで、あれですけど。昔はよく見てましたね。いや、ハテナじゃなくてね。やはりそれでもハテナではないんですよね、しかし。さあ、ランカで TP シングル。シングルから出るといつ。そして DT4 で行こうかな。こんな感じで組んでて DT4。はい。途中 DT4。まあこれちょっとね、種の数違うんで。まあ連、あ、でもこれ一緒になるか。これで種6になった。まあ種3ではないですけど、一応種6はまあそこそこ繋がりやすいんで。まあなんとかなるでしょう。こうしてジェイミの、エスミの、オンのマルド。大見のまで繋いだ方がちょっと大見のミスでさあ、さてこれをどうするか。一回こう削っといて、いいか、埋めても、こんな感じで。で、こうして、OK。で、これで SKC の叫んで。まあ、結構難しい形だったと思うんですけど、ああいう風に、まあ、インペリみたいな形になっただけど、ああいう風に TP ダブルにしてからやると、さらに SKC の先読みになる。まあ、ちょっと難しいですね、さっきの形は。しかし、ああいう高度なリカバリを見せていくと。まあ、今のは普通にリカバリしてって、押して、チーミノのお姫様もこれ1ラインでしっかり手振ってからこうでいこう。てってってん、てってってん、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 てん。おっと、ミスター。もうちょい屋根のとこ埋めてるんで。まあ、しっかりね、3ライン消して、ここでしっかり削って、こんな感じ。シングルいこうか。ダブルになるとちょっとデコボコの形で嫌な地形なんで。シングルから削っていって。まあ、これもしっかり T スピンで、相対をしっかり当てて。当てて。まあ、これ余裕があるんでいきましょう。はい、T スピンダブル、テトリス。T スピンダブル、テトリス。で、で、ドメイト、T スピンダブル。相手が火力ね、まあまあ来てたとしても、全然焦らず。焦らずに、しっかりね、しっかり組んでいく。残り50か。若干ペース的には遅いかもしれないんで、そろそろ火力を作っていきましょう。火力重視でいきましょうかね。さて、ティーミナ取っておこう。ティーミナ取っておいて、ここで、踏み込みの派生形にして、ドネイト TSD。ドネイト TSD から、もう一回ドネイト TSD。あれ TSS だった。ちょっとこれは勘違いしてしまったが。あ、まあまあまあ、とりあえずは。とりあえず火力が作れるんで、まあよしとしよう。今は TSP ダブルになると思ってます。こういう勘違いもたまにはある。はい、テトリス、トリプルダガー。テトリスから、トリプルダガー。かなり高度な技。これちょっと間違えて作りすぎましたけど。はい。一回2ライン消して削って、さらにドネイトでキースピンダブル、キースピンダブル。一回削っておいて、妥協もしておきながら、さらに空中でキースピンダブル。で、シングルからいこうか。シングルからテトリスにしておいて、キースピンダブル。はい。で、もう一回踏み込みに発生していきましょう。まあ、50になってるんで。まあまあまあ、悪くはなさそう。
まあ、あゆみのも全部釣れる。はい。はい。こうまあだいぶ稼いで、そろそろ簡単にしとくかな。そろそろカウンターにしとく。え、カウンターになってたか？いや、カウンターになってねえし。カウンターになってなかった。今カウンターになってない。その前どっちにしたいかちょっと覚えてないけど。まあ、とりあえずカウンターにして、狙われてる人を刺しに行こうかなと思ったけど、なんか狙われなくなったんで、そこにして。はい、はい、はい、はい。青とミスター。はい、回転するとこ。で、これもね、ここで埋めて、ここでテトリス。これテトリス止めに行きます。はい、切り替えの判断。一回ティスピンダブル打っておいて。まあ、ダブルダガー来ると、ほんの一瞬だけね、隙ができるんで、今。まあ、一回先に打っといて、置いておいて。無理してね、わざわざダブルダガー組む必要もないんでね。まあ、ダブルダガー自体は強いですけど。一回打ってからしっかり組めば、なお好きなく組めると。さあ、残り12位ね、オッケー。しっかり。どんどん刺していく。ほい、ほい、ほい。搭載外しの体勢だが、まあ、火力来ないんで。このまま行って、DFE、削って、まあ、バッチある人はそんなにはいないんで、まあ、とりあえず、そこまで驚異的ではないかな。しかしまあ油断はせずダブルだが、搭載外しの構え。な、火力来ないんで大丈夫。オッケーオッケー。こうして、こうして。はい、はい。はい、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 はい。シングル。シングルからセットです。こうやって DT 本にして。4列連で行きましょう。と、行く前に触っていく。今の3ライン消しが効いたから。よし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 。これで49連勝か？よーし。いい感じ。順調すぎるぞ、これは。順調順調。次で50連勝かな？多分俺のカウントが合ってれば。おそらく俺のカウントが合ってれば次で50連勝なはず。さて。このままね、まあ、今のところ最高連勝数は66なんで、66回1位、ドンカツ、テトワン。いろんな言い方があるけど、しっかりね、あのテトワン60連、6連続取ってるんで、それを越していきましょう、できれば。しっかりとどめ打ち忘れずに、結構ね、やっぱり意識できるようになってますね。しっかり、とどめ打ちとかカウンターとか。あれ、どっちにしてたっけっていう、ちょっとド忘れはあったりしても。わりかし、とどめ打ちカウンター、かなり今日は意識、終始意識できてるような気はしますね。やっぱり慣れの問題なのかな？結構ね、昔というか、前まではなかなか、慣れなかったんですけど。さあ、ちょっと二人、カウンターでいこうかな。どうしよう。これちょっと相手画面見ときながら、はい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 。なるほど。ある程度の人の情報は収集できた。まあ、ちょっと繋ぎ方ミスっちゃったんですけど。相手画面の、その、見て、しっかり、情報をね、ある程度、理解できたんで。まあ、そのメリットの方が大きいんで、とりあえずインとしましょう。ここは STS に、こっちで STS に切り替えて、はい、ヒルピンダーブル。で、とどめ1にしようか。とどめ1にしておいて。
テトリス TSD。テトリス TSD。もう一回 TSD。ほいほい、ほいほい、ほいほい、ほい。ほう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 。うん、いきます。十分組める。エスミの2個来てたんで。組めるから組んでいって、セットリス、TSD、セットリス、TSD と。ここもう一回 TSP ダブル組んでいって、はい。ここね、空中で TSP ダブル組んでいって、さらにここでダブルダガーにしていく。はい。はい。はい。カウンターも視野に入れておきながら、どうしようかな。一人か。いいや。まあ、この面打ちのまま行きましょう。はい。まあ、結構狙われてきたんで、そろそろカウンターにしておいておきます。これ稼ぎ時ですね。今3、狙われてる3人2人になります。の方のバッチ数をいただきましょう。言ってもバッチに、ね、持ってなさそうなんですけど。まあ、とりあえず、倒せば、相手を倒せば、それだけで、少しぐらいはバッチもらえんのかな。ちょっとそこら辺細かいところはまあ分かってないですけど。まあ、とりあえず狙われてるんで、カウンターにはしておこうかな。カウンターのまま行って、ある程度はもらえそうかな。どうだったら、今の人バッチ持ってるからちょっと見てなかったんですけど。リンリンリンってなった人が、持ってたか見てありませんでしたが、まあ、多少はもらえそうな気はするな。本当にバッチ数が何もなかったとしても。こうして、まあ、ドネイトっすね。大身のでドネイトして TSP ダブル。で、ここも TSP シングルかな。シングルからテトリスにしていこう。あんまり合い身のはつかないようにしていって、TSP 行くんで、TSP ダブル、TSP ダブル。さあ、残り50人。残り50人で 25% か。若干出遅れてる感じはある。この道にしとこう。この道にして、ちょっと稼いでいきましょう。簡単にする時間もう一回これ、また長すぎたかな。一回、TSP ダブル、テトリス。TSP ダブルと、モンド打ってきて、OK、まあいいや。ちょっとね、リカバリを考えておきながら。こうして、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 こうだ。もう一回ここ、強気に TSP 組んでいって、で、3ライン消してリカバリ。Tスピンを組むとこと削るとこの判断力をしっかり考えながらね、それを考えてたためちょっと今、少し操作遅くなってたんで、まあでもちょっとでも考えて、いいリカバリした方がもちろん強い。まあ、一番最低なのは考えてあんまりいいね、選択肢を思い浮かばなかったっていうパターンだけど、まあ今のは比較的いいね、リカバリ方法だったと思うんで、まあ、十分考えてるね。考えたメリットはあと。さあ、しっかり刺していき。50% か。まあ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 、そこそこ。10になる前に75に稼ぎたいな。できれば。できれば10になる前に75に稼ぎたいところ。まあまあ、とどめ打ちで、これどんどん刺していきたいですね。エルミの屋根。ギリギリなんないか。ギリギリなるかギリギリなんないかってところ。これ、アイミを削って、削って、削って、はい。これ、入れますか。一応入るね、これ。おいっと。で、まぁ、TP になるんだ。しっかり、エスミの回転入れを、ね、しておいて、まあ、結構火力来たんで、一回、無難に操作やっておきながら。無難に当てときながら、掘っていきましょう。はい。アイミの残しといて、しっかり、ね。で、カウンターにして、おっと、結構来た。危ない、危ない。かなり来ました、ね。冷静に、冷静に。エルミの歩みの、なかなか火力を送ってくるね。ちょっとこれ警戒が必要だぞ。まあ、結構集中砲火狙われてるっていうのもありますよ。まあ、ちょっとびっくりしましたが、しっかりやはり俺は冷静。それでも冷静なのが、やはりこのね、俺ですよ。カウンターにして、TSP ダブル、TSP ダブル、テトリス。彼も全回復して、こうしてダブルダガー。あの人はまあバッチを積もってる。油断はならないですね。警戒は怠らずに。こう。
はい。で、TSE テストリスアウトアウトに削ってから行こう。よし。なんか一気に火力を送られましたが、とりあえずはね、やはりギリギリでも焦らずに掘っていくと。なかなかの火力でしたね。なかなかの、まあ、ちょっと集中砲火されたっていうのはあったかもしれないですけど、なかなかの火力ではあった。よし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 。だが負けないんですよね、この世界一はやはり。50連勝かな、これで。50連勝、いい感じ。本当に順調ですね。まあ今日、で、まあ、一番危なかった試合ではあったかな。途中送られてきたやつでは。だが、やはり、あの状況になっても回復してしまうというね。しっかり掘り切ってしまうのが、この俺なんだ。よし。それでこそ、やはり、世界一のプレイング。世界一たるゆえんだ。これは、開幕 TSP。先に S ミノ置いておいて、まぁ、ちょっと、I ミノをソフトドロップさせて、まぁ、あ、TSP にするっていう、TSP ダブルにするっていう、まぁ、あ、開幕 TSE の、まぁ、派生系の一種みたいな感じかな。まぁ、派生系というか、まぁ、あ、ちょっと順番を切り替えただけで。こうして、こうして、こうして、はい、はい、はい、と。コメントいろいろ予想しておこうかな。ほんと見ている気持ちいい、ありがとうございます。言ってなかったら恥ずかしいけどな。言ってると予想しておい、予想しておい。コメント、コメントね。見ていて本当に気持ちいいっていうコメントを予想しました。さて、本番が楽しみです。これ言ってなかったらただのね、なかなかやばいやつですけど。さあ、ディスミシングルにして、ディスミシングルから、テトリス、テトリスからの、ディスピンダブル。ディスピンダブルをこう組んでいって、はい。まあ、ティミノス盾も大丈夫でしょう。アイミノも大丈夫。相手から攻撃来たら、今のアイミノスを操作やってようと思ってたから、まあ、攻撃来なかったんで。まあ、このままとどめ位置にしておいて。てん、てててん、てててん。しっかり総裁を当てて、はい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 、とどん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 火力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 。テトリス TSD、 テトリスから TSD 打ってって、ほいっと、ほい。これも STS 一応狙えるんですけど、どうしようかな。いくか。あいみの来てるんで大丈夫ですね。ああいう火力が作りづらい地形でも、ああいう SZ の横置きのね、組み方見ることができれば、STS D を見えますよ。あれが見えるようになるので、本当に火力の作りやすく変わるんですよね。ぜひとも覚えていってほしいです。皆さんにね、確保して、トリニティで行こうかなと思ってます。トリニティで行きましょう。はい。ほいほいほいと。ディスピンダブルから、ディスピンダブル。そして再びディスピンダブル。トリニティやはりかっこいい、美しい。で、しっかり屋根つけて、ディスピンダブル。50% なかなかいいペース。なかなかいいペースだが、ちょっとエルミ、エスミのオーディスした。これはね、無理やりディスピンにはしない方がいいな。ティーミの使っちゃったんで。一回削って、ヘッドリースにしといて、まあいいでしょう。これ ST 済みでしっかり S 済みので T スピンダブルにして地形合わせておいて、 T スピンダブル、テトリス、テトリスの地形だけど、まあ、全部は打ち切らずにリソースを保持しといて、なぜ保持するかというとね、まあ、結構言ってますけども、あの攻撃が貫通とか怖いっていうのと、やっぱり攻撃の貫通が若干怖いっていうのと、あのこの T スピンは上部でやった方がね、回転率が上がるというか、ソフトどうしてもソフトドロップなんで、上の方向でティスピンした方が、コンスタントに火力を送れるので、
あんまり使いすぎてしまうとソフトドロップの落下時間が長くなってしまうので、こういうところも考えています。さあ、TSPW を作ってって、まあ、これ一回操作します。相手の火力しっかり見ながら、まあ、ちょっと高いですけど、これ。ちょっと地形がデコボコしていますが、とりあえずは、ミノを待てば大丈夫。一瞬だけ付き合ったけど、まあ、一応、総裁分がある。まあ、なんとかなると判断して、しっかり積んでいく。こうして、こうして、こう。まあ、今のもね、地形結構デコボコしてたんで、妥協の判断。で、カウンターにしようかな。カウンターにしといて。地形が悪い時はやはり妥協。妥協して削りながら、いい地形を保っておく。こうだな。こうして、こうして全然組めるんで、落ち着いて組んで。暴発がないことだけ確認しながら、どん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 火力を作っていく。これ1ハンバーガー。1バーガーで、大身のだな。大身ので、こうシングルからしっかり削るつもりでいけるんですよ。まあ、ちょっとチームの間違いで出しちゃったけど。まあいいでしょう。あれ、大身のがいられないときは、さらに回転させて、J 身ので、T スピンシングルでもう一回回転させてから J 身ので、しっかり手取りつもりできるんで。まあ大体その2択です。はい、はいと。いい地形どんどん保って、スティーズに対して、大身のから普通にこういくか。で、これも全然詰めるんで、しっかり手取りつと。で、T スピンダブル。トリニティだがこれちょっとやりすぎたんで一回ジェミノで削って、OK、あんまりやりすぎはやはり良くないアイミノをねアイミノをその刺せる地形じゃなかったんですよ、まあ、ちょっとね一瞬隙はあるんでああいうとこは隙をなくすためにしっかり妥協の判断 SPSE から連でいこうかなTSE から4列連対戦、まあ、カウンターにしてあるんで結構狙われてますけどもまあとりあえずは大丈夫1回分総裁あるんで、まあ、1回分総裁あってしかしボディが完封してきたはいアイミノ入れてもう1回4列連に行こうかないやもう1回4列連対戦、まあ、これ受け切ってこっから連で行こうまあ綺麗に詰めたんで流れといいなって思ってるが、ちょっとこれは流れいそうにない。とりあえずここまで繋いとくか。案内停止して、リスピンダブルオーケー。バッチはもらえた。バッチ的には有利かな、とりあえずは。バッチ的には有利だね。いい身ので、まあ屋根付けで間に合うでしょ、これは。十分間に合う。はい。こうだ。こうして、こうして、しっかり。一ラインずつ連を繋いでいって、オッケー。さらに、Z ミの、まあ、いろいろね、連が繋ぐ形だったり、あと3、4連は繋がったり。よし、ここでランクアップ、レベルアップしていく。73レベル。73ランク。よし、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 よし。これで50連勝。じゃね、51連勝かな。51連勝、多分。かっこ多分。わからないけど。よし、ランクもアップして、51連勝して、いい感じ。できる限りやっぱりね、好きなく組んでいきたいね。よし。はい、こんばんは。当たってたかどうか。当たってたかどうかだ。見るのが楽しみですね。この道。ヨチミヤを入れていくぞ。開幕 TSD。開幕 TSD で。TSD、TSS。で、GT4 でいきます。できれば、エスミの屋根が上がったけどな。エスミので屋根をつけることができると、まぁ、あ、ちょっと種さんの連につなぎやすいんで。まぁ、あ、一応これ種6の連にはなるんですけど。まあ、個人的には種さんの方が好きなんです。まあ、種っていうのはその、
今この端っこにね、あの左側にあるこの種の数って今これ 1,2,3,4,5,6 分あると思うんですよ。これが種6、これ4列連というまあ組み方の一つの戦法なんだけど、これは、種3か種6だと繋がりやすいんです。その種の数を覚えておきましょう。種4とかね、その種6とかだとどうしても繋がりにくくなってしまう。しっかり種6の連を、繋げてって、おっとミスター、結構狙われてるんでちょっとカウンターにしといて、まあ無難に操作やってておきながら、これもね一応ね、なんか J 入るけど、あ、ちょっと J 今使っちゃったんでさすがに来ない。一回削ってから入れよう。削ってから入れて、これで STSD。T スピンダブル、T スピンシングルかな。いや、T スピンダブルにしよう。T スピンダブル。かなり特殊な連でいくか。特殊な4列ね。あゆみの、いやーでもこれちょっと地形悪いな。一回削ります。ちょっと一回隙あるんで削ってって、はい。削りながらあゆみの立って4列でいくか。なんか不思議な4列で言えねえんですよね、これね。面白い形。はい、はい。アイミノの、消費量が多すぎるんで、あんまりこれはおすすめしない。この4列では非常におすすめしない。なんでちょっともう、もうやめよう。もう普通に削って、普通の積みでいきます。さっき黄身のでやろうとしたのも、ちょっと、置き見せしちゃったんで。そこもあって、あいみのも、ね、あいみのが足りなくなってしまった。黄身ので2ライン消ししようとしたとこかな。こう、確かホールドがちょっと引かずに、あいみので、あいみのの横消しかな？横ライン消しでちょっと削ってしまった場面が多分あったと思う。あれミス。さあ、しっかり今度は4列目。普通の4列目に繋げていって、カウンターのままでいいかな、とりあえずは。で、こう、T スピンダブル保持した状態の4列目。こういうのって強いんだよね、やっぱり。火力が来ても、交際当てられるかつ、まあ、冷静に積み込める。はい、削っといて、こうかな。歩みの立ててから、こう繋げていって。まあ、ああいうふうに、種の数を増やしても全然、二ライン消しとか削っていけば全然大丈夫なんで。しっかり送って送って。てんてててんてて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 。ほい、ほいと。しっかり繋げてって、S ミの屋根。TSD。TSD から。普通に火力作っていきましょう。テトリス、T スピンダブル。で、このテトリスはもう一回打たずに。ちょっとリソースを貯めておきながら。はい。これダブルだが、さらに上で T スピンダブルにすると、なお回転率が上がる。上部での T スピンはやっぱ強いですね。さあ、T スピンシングルかな。まあ、これは組めるでしょう。ダブルだが。はい。リースピンダブル、テトリス。この位置にしとこう。この位置に変えといて。そして。やばいやばい。やべ！あー、ちょっととどめ位置に変えるのリスクあったか。やっちゃいましたね。やっちゃったー。やべえ、終わってしまった。今カウンター、なぜかっていうと、今の、とどめ打ちに変えると、今結構バッチ持ってたんですよ。とどめ打ちにした人。その人が結構バッチ持ってたんで、その人のカウンター食らっちゃいましたね。かつ、相手の人も、攻撃貫通してしまったんで、やっちゃった、これは。これはやってしまった。あー !51 連勝で途切れたが、ちくしょう。やってしまったカウンターのままが正解でしたね、今のね。ちょっと欲張りすぎた。まあ、ペース的にはそこまで悪くなかったんで、無難でカウンターで行くべきだったな。そう、だからね、とどめ打ちもね、若干リスクあるんですよね。とどめ打ちにした人が、まあ、刺される、
刺さる場面だったとしても、その人が結構バチ持ってると、あんな風に、多分あの人、俺が狙ってた人カウンターにしてると思うんですよ。だから俺が狙ったっていうことにおいて、カウンターになってたんで、さらに俺を狙われて、バッチ結構持ってたんで、その分火力が飛んできてしまったと。わー、ちょっとやっちまいましたね。これはやってしまった。ちょっとこれは判断ミスだな。完全に判断ミスだ。あそこはまあ欲張らずに、普通に、まあ妥協で、カウンターでよかったと思うんで。やってしまいましたね。さあ、連勝途切れてしまいましたが、まあ、とりあえずは引き続きね、連勝を目指してやっていきます。くそ、51で終わっちゃったか。やらかしたー。ちくしょう。さて、Z ミを海底に刺すといて、大海の Z ミだな。これ、種6の連でいきましょう。まあ、気を取り直して、再び連勝を目指していきます。99連勝ならず。難しいですね、あそこら辺の判断力はね、やはりね。自分の地形に余裕がある場面でとどめ打ちならいいのか。ちょっと自分の地形と相談ができてなかったな。俺としたことが、ちょっと判断力良くなかったですね。結構競り上がってた状態でとどめ打ちにするのはやっぱりリスクがあると。なるほどね。まあでもこれはこれで一つ、まあ、収穫ができたんで。まあこれをとりあえず次に繋げていきましょう。これ入るんでね。これとりあえず入れといて。そっか、なるほどね。そうなるのね。バッチがあんまり持ってない人に、まあ、とどめ石というのね、刺さりそうな人に火力を送るということだから、バッチがあんまり持ってない人に必ずしも行くってことではないもんな。そっかそっか。これは分かってなかったな、俺な、本当に。バッチがめちゃくちゃ持ってる人にも行く可能性は十分にあり得るもんな。なるほど。まあ次に繋げていきますか。4列連組んでって、ここで一回ここちょっと総裁を当てておきながら、はい、これちょっとなんかそのちょっとした攻撃受ける嫌なんで、連はちょっととどめ打ちで、とどめ打ちじゃない、カウンターで行きたいですね。まあまあ狙われてる。カウンターにしてこれ連を繋げていきたいところですが、大身のエルミの、アイミのエスミの、大身のジェイミの、こうだな。ティーミの、ゼットミのまで。で、これでしっかり連を繋げてって、まあ、まだ結構狙われてるんで、とりあえずカウンターでいいかな。とりあえずカウンターにしておいて。シングル。ピースピンシングル。からテトリスボイ対戦。で、さらに先読みしておいて、テトリス、ピースピンシングルかな。シングルで空中でティースピンダブルいこう。空中でティースピンダブル。もう一回空中でティースピンダブル。こいつは L で高さは稼いでおいて。やはり、まあ判断力難しいですね、やっぱりね。なんだかんだこのゲーム、戦略面でも奥が深いと思うんで、ああいうところはちょっと、まあ学べるところはありそうだ。負けて学べる。まあ、俺というとやっぱり何もかもが全て完璧ではないんだ。ああいう戦略面的なものでは、まださらに仕上げられる部分はあるような気はする。世界一といえど、全ては完璧なわけではない。伸びしろはね、やはりある。ちょっとその伸びしろは、さっきの瞬間見えたので、まあ逆にモチベが上がりますね。さらに。前向きに捉えていきましょう。さあ、ティースピンダブル、ティースピンダブルと。ティースピン地獄、どんどん打っていって、積み込んで、ドネイトだけど、ちょっとティミを使っちゃったの気になるな。間に合うかな。まあ間に合うでしょう、おそらく。まあ一瞬隙あったんですけど、まあとりあえず間に合うと判断して。なんでまあ、こういう余裕がある地形の時にとどめ打ちにするんですね。で、今これ、まあ、KO してる人からちょっと来たんですけど、カウンターしてる人に多分これ狙われたと思うんですけど、さっきこれでね、余裕がない地形の時にこれやっちゃったから、こういう、こういう風にカウンター来て、
立ってしまったと。ちょっと同じことは繰り返さずに。できる限り、まあ、地形を余裕があるときに、とどめ地に変更していく、という意識配分も、忘れないようにしておきましょう。こうして、ま、しっかり歩みの入れて、大美濃かな大美濃で Z を置いて、2回分 T スピンダブル作っておいて、OKOK。TSE、TSE から、ま、連で掘っていこうかな。連でしっかり掘っていって、ここまでか。まあちょっと結構狙われてるんで、これカウンターにして、OK、しっかり2回分ドネイト。2回分ドネイトは、こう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 。はい、はい、はいと。途中 DT 法。途中 DT で。まあちょっと一回テトリス打ちたいんで。で、ここもできれば T スピンダブルにしたい。まあ、こんな感じに。大身とりあえず置いただけだけど。まあ、全然ドネイトの T スピンダブル狙える形だった。で、途中 DT4。途中 DT からワンチャンこれ4列できるから。4列でも視野に入れておいて、TSD の搭載分がある。十分組めると思います。搭載分あったけど、あれ来なかった。とりあえず、ボルベイチにしといて、これ結構狙われてからカウンターでしょ。よし。よしよしよし。よいしょ。倒してる人から狙われてるんで、ちょっと左の方はあんまり気にせずに。バチ4つ持ってる人だけ警戒しておきましょう。もうその人しかいないんですよ。TPダブル。テトリス、T スピンシングル打とうと思ったけど、その前に触っていく。よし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 。あ、結構やっぱり、まあ、勘違いしますね。さあ、タコさん。ランク68いってる人が、なかなかランクが高かった。オッケーオッケーオッケー。いやー、1連勝か。いやー、悔しいですね、やっぱりね、さっきね。さっきの連勝途切れてしまったのが、やはり悔しい。戦略面の改善の余地も、やはりまだまだ、あるのかもねー。よしよし、とりあえずはまあ仕切り直して、一応もう一度できた。まだまだ連勝。連勝レアやっていくぞ。バッチ狙い、うん、そうだな。バッチ狙いの使いどころも、まあ、あるとは思うんでね。とりあえずまあ自分の地形を余裕がある地形に常にしとくっていうのが大事そうだな。まあ、仮にさっきの意識配分ができてなかったとしても、自分の地形に余裕があれば必然的に、まあ、カウンターされても大丈夫だと思うんで。そこを第一重視に考えておこう。こうして、こうして、しっかり繋ぎ出て、LZIS、JOT、JOTI、LZJ までかな。LZJ まで繋ぎて、カウンター、一回カウンターにしときますか。一回カウンターにしといて、二人か。ふんふん。てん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 。こうして、こう、こう。こう。こう。こう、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 こう。てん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 。ですね。積んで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 、ティースピンダブル。そうそう、とどめ位置に変えておくから。そうそう、とどめ位置に変えておいて。てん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 。あとやっぱり攻撃の貫通が怖いな、やっぱりな。そこも。しっかり相手からもう貫禄が確実に送られてきて、で、そこで、こっちに火力が来るまで待つっていうのもありかもな。同タイミングで送ると本当に両者ともに火力が送られて貫通しちゃうからな、攻撃が。
それも多分噛み合ってたような気がするんで、さっきやられた試合ね。俺が買う、攻撃を送った瞬間に置かれて、送られてきたような気がするから。危ない場面の時は。相手の攻撃来たのをしっかり見極めて、こっちに、全部ちゃんと送られてたのを確認してから、やった方がいいのかもね。まあ、ピンチの場合はだけど。こっちが危ない場面じゃない時は別に、むしろ攻撃貫通してくれれば、相手にも攻撃送られてるんで。大丈夫だと思うんですけど。そこら辺もちょっと意識しとくか。できればね。でも危ない地形でそこを意識するの難しいよな。結構刺さりそうな地形でそこを意識するのは難しいと思うけど。さ、結構火力を食ってきてるぞ、あの、左上の人。あの人ちょっと強そうなんで。まぁ、ちょっと警戒しておきましょう。なかなか火力を送ってきてる。ちょっと警戒しながら、ティースピンシングル。一回削っていきましょう。削って、ティースピンフィン。おっと、ミスター。俺のティースピンフィンがなくなってしまった。これ TST リカバリー。ティースピントリプルでしかリカバリーしといて。まあ、結構狙われてるんで、そろそろカウンターにしといて。まあ、しっかり掘り切れるんで大丈夫です。全然大丈夫。まあ、結構火力来てますけど。これ全然大丈夫。カウンター力振って、ここまで。これとりあえずティースピンしようか。で、先読み、こっちで先読みしておいて、OK、で、4列連でいい。4列連。まあ、TST 分の素材ある。いくらでも大丈夫。繋げて、T ミノ、Z ミノ、L ミノ。はい、はい、はい、はい。でもやはり本当に、まあ、当たり前ですけど、負けることによって気づくことも結構あるなぁ。まだまだやっぱり収穫というか、ありそうっすね。いろいろあるかもしれない。ウルトリーでまだまだ進化の位置はたくさん残されているのかもしれないです。特に戦略面で。さあ、LO、LOJ、TS、TSZ じゃない、TST、T スピントリプルじゃないけど、T ミノ、S ミノ、T ミノ、TST っていうなんか T スピントリプルみたいなイメージになっちゃうけど。しっかり連繋ぎてって、SST、ここで SDSD にしといて、そうそう、この位置に変える、ちょっと飛び出すの遅かったな。まあ今の、あの地形が余裕あるんで、全然自分で。しっかりとどめ打ちにして、カウンターされても大丈夫。ちゃんと学んではいる。先ほどのね、範囲の進歩はできてるんで、まあ良しとしましょう。こうして、こう、こう、こう。まあ、左上の人、まあまあ、バッチ稼いでる。あの人だけちょっと警戒かな。俺もまあ、75バレで、同じぐらいだけど。まあ、一応ちょっと警戒する方は、ね、把握しておきましょう。バッチ数多い人はやっぱり警戒しとかないとね。スピンもしっかり中開けて取れて、ディスピンも、着々と組んでそうなんで。テトリス、TSD。こうして、こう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 。T。おっと、ミスター。どうしようかな、これ。一回削って。あ、これ無理があるな、やめとこう。ちょっと無理がある。一回削ってって、OK。2個目でいこう。ちょっとしたのは逆に受けたくない。まあまあでかい攻撃だったら逆に受けてもよかったんですけど。で、まあ100%になったんで、しっかりカウンターにしといて、ちょっ
ちょっとスティックで弾かれちゃったけど、しっかりもう一回カウンターにし直して、これ10人か。左上の人はまだ 100% にはなってない。他の人もバッチはそんなに、そんなにないよな。左の上の人が一番狙われましたね。この方にちょっと警戒してたんで。しっかり狙われたんですけど、なんとか刺してこうって。これでとりあえずバッチ的にはだいぶ有利かな。とりあえず有利だと思われるんで。あとは冷静に落ち着いていきます。そしてシングルヘッドで、しっかり回転寝させて、OK。はい、はい。ダブルだから、ね、おっと、さあ、行く。S 屋根で、SJ で今ダブルだから狙えたんで、かなり火力効率的にも良かったです。しかし、その前にサーティング。よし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 。2連勝。とりあえず2連勝。さて、どこまでやろうか。まあちょっと気分でいけます。連勝にするか、ランクにするか。まあでもランクにすると結構長くなるような気がするな。最初ら辺にランク上がったとはいえ、もう73ランクまで来てるから、1ランク上がるために結構やることになるから。さて、どうしようかな。これ今2連勝で合ってるよな、多分。多分2連勝で合ってる。とどめ1にして、OK。さあ、開幕パフェでパフェでね、しっかりパフェ取れる。4列連でいこうかな。こうして、ここで4列連でいきましょう。はい。ポイント。で、削って、削って、削って。2列連を組んでる人はいるけど、4列連を組んでる人は多分いなさそうかな。とりあえずは。さあさあと行く。結構狙われたんで、カウンターにしておいて、OK。しっかり相対情報。ゲットです。パフェはワンチャンある？ないか。パフェにない。こうして、もう一回とどめ打ちに変えとこうかな。とどめ打ちに変えて、はい。TSD、TSD、TSD、TSD。STS 行ってもいいけど、ちょっと一回これ、操作やってるから。あ、今のあゆみの操作当てないと。あ、でもちょっと屋根ミスとしてやべえ。屋根ちょっとミスってしまった。削って、ここでこうして先読みを。あ、今の先読み良かったですが、ちょっと屋根ミスったのは良くなかったね。先読みしといて3ライン消しから T スピンダブルになる形。まあ、リカバリは丁寧にね、しっかり。シングル。PSD。テトリス。STMB 警備。いや、微妙ならむずいな。むずいけど。こうして、OK、これでいいか。これもう一回ドネイトにしておいて。はい、T スピンダブル、T スピンダブル、T スピンダブル。ここまで狙われてないんで、とりあえずまだカウンターにはしなくていいかな。OK、50%。50% に溜まった。一回消していこう。ちょっとだけそうされてといて。カウンターにして。うん、これ狙ってる人を倒して
てカウンター当てがバッチリ勝てるってことで、いなくなりたっぽいんで、どうしよう。これとりあえずドネイトにして、これ火力でリカバリーをしつつ、この道に変更どうかなって思ったらどうしよう。まあいいか、この道いいか、この道で。置き見せしたいけど、これ一応テトリス掘りできる。まあ問題なくテトリス掘りしといて、ミスでいいから、これはトリンキーですね。はい。トリンキーをしっかり踏んで、テトリスって言ってみます。で、ここは、ここに切り替えて、こんな感じに。テトリスって言ってみます。で、さらに千鳥更新して、これ受けましょうか。受けてて、簡単にしようか。まあ、知見はいいんで、全然掘り切れる。全然掘り切れるから大丈夫。フィッシングで三難消し。TSD から、ドネイトって一品で当てる。ASTSD。T スピンダブル、T スピンダブルってやつです。これで一人刺さないかな。刺さりませんでしたね。大美濃でドネイトして TSD も打てる。セットしたら TSD になる。こうしてこうしてこうか。TSD 打って、しっかり入れて、上で T スピンダブル。で、こうして、これで MT4 ね。はいはいはい。かなり高度なリカバリをした。とりあえず T スピンで、火力を作りまくってから、今の MT4 というね、高度な技で、T スピンミニから、T スピン取るくらい。ワンチャンこれまぁ地形をやるんで、そろそろこの道にしようかな。この道でちょっと刺していきたいところ。あ、もらえてはいるが、とりあえずもらえてはいますが、受けて。削って、削って、はい。一回削っとくか、これ。妥協した方がいいやつ。あの人もバッチを積もってるんでね、油断ならないんで。ダブル、オッケーオッケー。とりあえずバッチを取れば同じ条件になった。左の人もバッチを取ったのか。左下の人。あ、その人が最後に残った。なるほどね。よし。まあ一応受け切れる判断は、刺さりはしないっていうのは分かってたんですけど、まぁ、ちょっとその後の、すぐに消せる地形ではなかったんで、まぁ、一瞬隙あったんで、若干危なかったかもしんないけど、まぁ、なんとか、掘り切って逆転に成功していく。まあ、結構火力来た時は一応、この火力なら耐えられるなと思ってたね。そこは大丈夫だったけどね、テトリス打った後の真ん中あたりのジェーミノの置き水が、結構溝を作ってたんで、その後が若干危なかったね。あそこでテトリス打った瞬間に相手も攻撃を送ってて、攻撃が貫通してくると刺さったりするからね。まあそこでなんか攻撃をとりあえず送られなくてよかったですね。これで3連勝かな、多分。3連勝。よしよしよし。とりあえず引き続きやっていこう。とどめ位置に帰って。いやーでもやはりまだ悔しさは残ってますね。さっきねやられたね。51まで行ってやられちゃったからね、本当に。とりあえずまあとりあえずは仕切り直して、まあ連勝数を着々積んでいきましょう。また行けばいいんだ。またね。負けたからといって、まあ、またね、51連勝行けばいい話だな、だけですよ。
さあちょっと君は回転しませんでしたが、ここでティスに組んでいって、二人かどうしようかな。で、ここでテトリスって SSE リカバリと。しっかり火力でリカバリしていく。カウンターにちょっと一回しようかな。カウンターにしといて、4列連も視野にある。テトリスの操作やるんで。テトリスで操作やってといて4列。相手がね、万が一火力来たとしても、まあ、こう操作やってられる、本当に、操作分の火力を構えた4列連は非常に強力。隙がないんでね。4列連って、まあ、組み切ったとしても、本当に火力を送られた瞬間に、あ、消せるミノがなかったら刺さったりしちゃうんですけど。まあ、総裁があることにより、本当に落ち着けるんで。そこのメリットが非常にでかいんですよ。てってん、てってん、てってってん。これちょっとトリニティは、ちょっとやめて。種6でもう一回行こうかな。種6の4です。しっかり平らに積んどいて、相立てかな。あいみのを立てておいて、で、こうよ。T をこう行け、O、Z と、OJ、OJS、OJS、こう。こうかな。ただ、まあ、2ライン消したけど、しっかり最後まで繋いでって、で、ここで取りに。一回取りに。ちょっと、左側埋められてなかったけど。まあ、カウンターのままでいいでしょう。別にシングル。シングルでここ開けといて、で、まあ、ライン揃えてリカバリーを受ける。狙ってる人、とりあえず刺していきたいな。とりあえず狙ってる人を刺してはいきたいですが、どうしようかな。こうして、とりあえず T スピンダブルから、こう、S ミの回転でリカバリーと。まあ、丁寧に丁寧に。置きミスしても、やはり焦らずに、リカバリーは丁寧。テトリス TSD かな。いや、ここでこうするか。これでトリニティになるんでいいよ。こういうトリニティの組み方もありますよ。はい、火力の作り方です。で、これ一応まあ、置きミスなんですけど、これ。ドネイトにできるんで。ドネイトでしっかり火力でリカバリーしといて、TSD、まだカウンターでいいかな。25%。二人に狙われてますが、どうしよう。まあ、三人だからカウンターでいいな。カウンターにしといて。はい。インペリアルクロス。インペリ、久々に来んだ。インペリアルクロス。あ、いや、これはちょっと総裁分。あー、貫通しちゃったか。そう、今のっすね、貫通。今のゴイクルの、分かってて今総裁やってたつもりなんです。けど、ちょっと貫通してしまったから。難しいな、あれな、操作やってるのね。結構遅くやんないと、攻撃が貫通してしまいそうだ。あ、まあ、ちょっと受けてしまったんで、4列連はしっかり組むことはできず、テトリス。割と火力を振ってきてる人います。今狙われてるあの人をちょっと警戒しておきながら。バッチャーでもないんで。バッチ数はないながらもなかなか火力を送ってきてます。これも総裁当たらず。やっぱり完全にこっちに来てからじゃないと総裁当てられないっぽいです。今の見て明らかに分かった。あ、本当に操作やってたいときは、よーく相手の画面を見ることが大事っぽいんだな。そして、子供につきちょっと着替えとくか。まあ、今、余裕ある地形なんで。ここで余裕ある地形なんで、とどめ手にしといて、ここは一気に稼いでこう。まだ25しかないんでね。バッチ数、さすがにちょっと少ないんで。そろそろ稼いでいかないと。OK、50になった。
こう。T スピンダブル。で、ここ回転でさせて、しっかり地形整理しといて、T スピンダブル。カウンターにしてもいいが、どうしよう。一人か、いいや。劇団一人だからいいや。いや、むずいな、これ。入んねえか。入んねえとか入れられないっぽい。こうして地形が分かんなくなる。はい、100%になった。カウンターを一択。いや、ハテナじゃなくてね。やはりハテナではないんだよね。しかしね、さあ、T スピンダブルから T スピンダブル。シングル。シングルダブル。お、こうしていこう。ワンチャン4列ね。今のはさすがに当たんない。4列行こうとしたいけど行けなかった。あ、でもバッチ3つなんで、まあ普通に行けば軽くできるんで。オッケー。できれば4列連でね、刺していきたかったけどね。まあ、とりあえずは。バッチ有利を生かしてね、しっかりコンスタントに火力を振って刺していくわ。これで4連勝かな。4連勝。よし。とりあえずは順調。さて、モサがいるか、モサがいるかの確認もね、ここ足らずに。スキルもちゃんと考えとかないとな、スキルも。今はとどめ打ちで OK。スキルの使いどころがやっぱり大事だな。そして4列連でいこう。常に、まあ、自分の地形把握はもちろんのこと、まあ、どういう風な戦況を理解しつつ、ちゃんとねスキルを見誤らないようにしよう。使いどころをね。特に終盤のカウンター忘れとか、まあ、でも終盤のカウンター忘れとか本当になくなったと思うんで、そこは割とでかいですけど。で、まだ新しい戦略が結構ありそうなんで、そこはちょっと実戦経験積みながら、さらに進化していきましょうか。こう。一回操作やっとこう。当てといて、STMB ケーブ、タリッカー。カウンターにしときますか、一応カウンターにしといて、3人になったんで、十分カウンターにしていいか。で、ちょっとジェイミので埋められる地形も考えといて、あ、今ね、本当に、俺が火力を送った瞬間に火力来たりするんで、まあ、その時のために、一応、妥協ルートも考えておきます。で、ちょっと一回これ削ろうかな。一回削って、切り替えていこう。別のところからの T スピンに切り替えて、
シングル。シングル TP シングル。一回、おっと、テトリス打ちたかったけど、ミスった。これも一回テトリス全然打てる。ちょっと、待って待ってよ、火力来るの待ってたんですけど、あんまり火力来なかったんで。あ、打ち切って大丈夫です。万が一、俺に火力が飛んでくるようなことがあれば、ちょっとそこに合わせて、テトリスをね、相殺させたかったんですけど。まあ、来る様子なかったんで。とりあえず普通に打ってって、一戦シングルからテトリスで、こんな感じ。前にも綺麗に下穴開けることができるんだ。そろそろ、姿勢に余裕持ってとどめ続けられる。変な状態でとどめ続けるのは結構危ないということを理解できた。あのパターンでも初めての気がするな、本当にな。バッチをめちゃくちゃ持ってる人が、刺されそうです。その人もこの道にしてしまって、カウンターを受けるっていう。あんまりないパターンではあるとは思うけど、まぁ、あ、ちょっとさっき本当に怒っちゃったんですよ。ちゃんと意識しとかないと。さあ、こうして、こうして、こうして、こうで。たり、まあ、とりあえずは、いや、とりあえずはその、とどめ打ちのままにしておいて、まあ、50% 溜まってるんですよ。ちょっと簡単にしようか。そろそろカウンターにしておいて、これ、ジェイミーのね、これ入れて、まあ、欄干のリカバリになるんですよ。欄干でしかリカバリしといて、TSD で、まあ、まだカウンターでいいでしょう、とりあえず。とりあえずはカウンターで、アイミノたくさん持ってるから、アイミノも引き込みに発生して。これは全然相対当てられるので、大丈夫。シングル。シングル、踏み込み。一回相対当ててみましょう。一回相対当てて、一回ちょっと打って、ちょっと地形低くしといて。万が一操作ミスした時に、その瞬間に火力を振られると刺さる。一時だけちょっと一手減らしといて、これは Z ですね。Z を入れて、そろそろとどめ位置に変えとくか。まあ、地形は余裕あるんです。地形に余裕を持たせておいて、とどめ位置にして、こう。TSD テトリス。TSD テトリス。積み込み。4列ね。羽6の4列。さて、繋がるか。微妙なラインですが、とりあえずは繋がるかな、うん、繋がるような気はする。こうして、こうして。OK。しっかり冷静に繋いでって、いろんな人を刺したいが、こうで、あ、むずい、むずいな、これ。あゆみのこれ、できなかった。あゆみの横で消えると思ったけど、ちょっと勘違いしてしまった。ダブルして、まぁ、100番になったね、カウンターにしておいて、OK。FTSD。FTSD 組んで、トリニティ。まぁ、ちょっと妥協ルートも確保しながら。FT3 の形って LJ で回転させてから、まぁ、チームの TP をね、一回妥協するルートもあるんですけど、まぁ、そのやる必要はなかった。バス的には有利なんで、まぁ、そんなに焦る必要はない。こっちもいいか。あ、でも左下の人が4つあるのか。ちょっとあの人だけ警戒しとこう。あの人だけ OK。ここで狙われたんで。うん、これ警戒しといて。
セドか、セドか、ピッピッミミセド。よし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 、これで、5連勝、5連勝だ。よし、やっぱりバッチ持ってるのはちゃんと確認、今左上ばっか見てるんだけど、左の人が、左下の人が4つ持ってるの確認できてなかったら危なかったね。あれでターゲットがいきなり来て効果力送られる可能性もある。本当にそのバッチ4つ持ってる人がが俺にターゲット変わった瞬間に結構火力来たんで、ああいうのだけは気をつけておかないとね。はい、出したい。なんかいろいろなんか、ブーってなってたけど、しっかりとどめ位置にして。連組んで、まあ、相手のちょっと、いろんな人の地形を見ながら、4列連は組んでる人はとりあえずはいなさそうかな。いや、いるね。左下の人、じゃない、右下か。右下中空き組んでるの。右下中空き組んでるんで、ちょっとあの人だけ、まあ、若干警戒範囲内かな。若干警戒範囲内。しっかり削って、まあ今その中空き組んでる人が火力来たんですけど、まあ逆にねこれカウンターで、カウンターで返り討ちにしていきたいところ。ターゲット外されましたね。まあ、狙い撃ち、ターゲットを狙い撃ちして、連組んでる人をちょっと、ね、一気に狙っていくっていう戦法もありなんですけど、どうしようかな。一応このスティックで、まあ、こんな感じでターゲット変えられるんで。まあ、その選択肢もありなんですけど、まあ、とりあえず、とどめち、いや、カウンターでいいや。ワンチャンね、中盤の方に連の火力が来ると危ないんで、連組んでる人はできる限り、警戒して、狙い撃ちで刺していくっていうのも手ではある。あ、違う。こうして、シングルかな？シングルから、あ、むずい。TSP。カウンターこれ、とどめ撃ちにしとこう。あんまりでも意識すぎると、いろんなことを意識すぎると、意識配分いろいろ欠けてしまうような気はするんで。そこら辺のやっぱり考え方は難しいね。おっとミスター。これはね、一応入る。一応入りますが、ちょっと一回操作やつでいこう。はい。で、これで入ります。ほい。しっかり入れてリカバリして。あんまりやっぱりバッツ稼いでない。いろんなことを逆に意識しすぎるのも、アクションになってしまう可能性もある。スキルを変える。
意識ができなくなって、かけたりしてしまうんで。オッケー。とりあえず一気に50まで稼いで、おいしい。ただ左下に、最初中木組んでた人、もうバッチ3つ稼いでるんで。あの人やっぱ警戒っすね。とりあえず現状ではあの人を警戒かな。右下の人警戒。押して入れて。Tスピンダブル。Tスピンダブル。で、OK、狙われたね。あの人とちょっと。おっと、狙われたけど、すぐに入れ替わった。他に警戒する人は、まあ、今のところは、右下の人だけでいいかな。右上の人もでも結構、バチあんのか、あれ。いけて。あの人も結構、罪的に、なかなか強い可能性はありそうです。なかなか攻撃を送ってくるが、しっかり掘ってて。とどめ一で処理がよかったな、てか。バッチ4つ持ってんのか、やべ。これちょっとまずいっすね。右上の人も、右下の人もバッチ4つ持ってんで、これまずい。割とまずい。これ、総裁分用意しといて。オッケー。75にはなった。バッチ的不利なんだよな。なんとか自力でゴリ押すか。自力ご利用していきます。あの人が刺してとりあえず同じ条件になればいいんだけど、いや刺されたか、痛いな。バチ手に入れたかった。ここで連組んでて一級ちゃんでバッチ振り。さあこれを自力でどう掘り寄せるか。カウンターでいいや。おっし、ゴリ押し成功。まさか坂なかな。おー、でもランク60以上結構いましたね。ブリンクもいたのか。ブリンク。これね、ブリンクは、アメリカの強豪の強い人ですね。ブリンクいて、さらに3位にも64ランクの人もいて、67、64。まあ、2位の人もなかなか強かったしな。結構モサ部屋ではありましたね。そんな中しっかり、まあ、買っていくと。これ6連勝かな。6連勝。よし。あんまり意識すぎると逆に良くなくなる可能性もある。ある程度。うん。ある程度意識して、まあ、とりあえず、バチを稼いでいくって感じがメインになるかな、やっぱり。じゅんちゃんですね。いい感じですね。さて。TSE。開幕 TSE。こうして、こう。
こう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 、はいはいはいと、TSD TSD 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 テトリス TSD。 カウンターでもいいが、まだとどめ打ちでいいやな。まだとりあえずとどめ打ちにしといて、テトリスからこれこうしてここまで回転してからテトリス掘りで先読みしといて、こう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 、で金クリでいこうかな。金クリ、金クリでしっかり組んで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 連でいこうかなと思ってはいるが、どうしようかな。種がこれちょっと合わないんですよね、言うても。種が合わないんで、困ってるんですよね、俺。どうしよう。とりあえず、適当に繋いでいくか。適当に繋いで繋がるか、これ。微妙。こうして、こうして。種をね、意外にね、こんな感じに、とりあえず繋げる、繋がるだろう的な感じに、やれば。もうね、繋げたりするんで。ああ、ミスった。最後ミスったけど。これも一応ね、一応入ります。一応入る。大していいリカバリーにはなんないけど。一応入るだけアピール。ここも4列でいこうかな。もう一回4列で、積んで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 。はい。真ん中高いの怖いんで、早めに消してって。簡単にしとこう。お店いいかな。25%。どんどん連でいきましょう。どんどん連で。一回総裁これ全部当てといて。真ん中高きすぎるとちょっとな、操作ミスのリスクもあるから、怖いからやめて。OK。こう真ん中はね、端っこ高くて、真ん中低い地形が一番いい地形なんで。結構狙うというね、カウンターにしといて、OK。このレオン食らえ。50%。OK、OK。しっかり無難に総裁、総裁。3人に狙われてるか。さて、押して TSD TSD ミスる、 TSD ミスる。一回削ってここでちょっとライン合わせておいて、どうしましょうかね、これ。ティーミノ使うか。ティーミノ使っても全然問題ないでしょう。オッケーオッケー。地形的に全然間に合うんで。まあ、SSD 多分間に合うと思う。てん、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 とどめ打ちにしてから今こんな感じに露骨に来たんで。まあ、これをさっきやってしまったんだよな。もうちょいさらに余裕を持ってからの方が無難ではあったかもしれないけど、まあ、とりあえずは。まあ、そんなに結構、やばい地形でもないんで。まあ、とりあえずは大丈夫。で、DT4。とどめ打ちにもリスクあるんだなってことに、とりあえず覚えておくだけで。当たんねえか。
あ、これ種用なんで。まあ、とりあえずさっきみたいに繋がる、とりあえず繋がるだろう思考でいけばおそらくなる。こんな感じで。繋げて繋げて。なんか、一覧来たんで種6になったね。これはもう確実に繋がります。これ途切らせといて。もう一回連でいこう。こう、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 こう。これちょっと途切らせとくか。もう一回練して。ああ、なるほど、そうなる。じゃあ、こっちかな。そこ一覧に来るとね、ちょっと、繋ぎ方によっては繋がりづらくなっちゃう。しっかりカウンターにして、OK。結構狙われてるから。だいぶ火力がいってんな。流れるように触ってきた。面白い。そこ手に置いてない。それね、視界悪くなるから。おし、めっちゃ一気に刺されましたね。4、5人ぐらいなんか一気に刺さったような気がする。ランク 1? ランク 1? 始めたばっかの人かな。ランク1の人が、なんか2位にいるのもなかなか斬新だけど。すごいな。新しい。モサかもしれない。最近始めたモサの可能性が高い。さあ、これ7連勝。これ8連勝。いや、7か。どちら ?7、7かな多分。よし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 。さて、どうしようかな。10連勝までやるか。さらにもっとやるか。ランク上がるまでやるか。迷いますね。この間プレミア公開で見て分かったのは、いつ終わるか分からないっていうのは、なかなかの確かに楽しみだと思うんで。さて、とどめ打ちにして。しっかり。あ、でもこれ、とどめ打ちでもこれ、とどめ打ちって切り替えると、あれ。おお、おやばいやばい。どうしようかな。まずこれ、ティミノイレンジャー。あ、いや、違うな。どうしよう、どうしよう、どうしよう、どうしよう。これね、J です。J をとりあえず、ここ、これ入れて、で、あ、まあいいや、上からリカバリしよう。なんか、上からリカバリした方が早いですね、これ。まあ、こんな感じでね、上から行きましょう。はい。盛大にミスってしまったが、まあ、とりあえず、上からリカバリして、なんとか大丈夫です。ああいうのは基本的に上のラインからリカバリしてた方が早いんで。リカバリ方法の手順を、ぜひ参考にしててください。まあ、一回まあ、ジェミノで入れたのは、多分正解だと思うんですけど、その後は上からね、あんな感じ。できれば T スピン、できれば T スピンしながら、ホットのリカバリをしていく。どうしよう。でんでんでん。とりあえず切らずにで、まあまあ狙われてはいるが、まあ、ほどめちのままでいいか。あ、これも、こう入れて、こうして、いける。まあ、ティミノ使って全然大丈夫。しっかりリカバリー。ヨシヒロでいこう。ヨシヒロ済みで、ここがティスピンミニからティスピンダブルの形。ね、ヨシヒロ済みでいこう。え、ちょっと DT 本の先読みしといて、DT 本しっかり打ち切る。カウンターでいいかな、そろそろ。カウンターにしとくか。そろそろカウンターにしておいて、まあ、積んで、回転入れさせて、あれも回って、大美濃もこれは上からかな、とりあえず。とりあえず上からまあこんな感じで OK。ミスってもやはりリカバリーに定評がある。リカバリーで見せていこう。こうして Z で矢につけて、種さんの連。
はい。こっちかな。ね、ちょっとこの道に変えとこう。この道に変えといて、こうして、しっかり念を繋げていく体勢。Z ミの S ミの、Z ミの S ミの J ミの、T ミの I ミの、I ミの、L ミの S ミのと。ここまで繋いでか。T ミのまで繋いでおこう。タリン狙われた。はい。もう一回連でいきます。カウンターにしよっかな。カウンターにしよっか。念のためカウンターにしておいて、とりあえず繋げる体勢。はい。ミスったこれ。この屋根はちょっとミスですが、まあ、とりあえず、ピースピンダブル、ティースピンシングルからパフも強い。DT4。平積みで、おっと、ミスった。チームミスったけど。はいはいはい。とりあえず屋根つけていこう。シングル。シングルからテトリスしたかったらちょっと歩みつ。さあ。そろそろこの位置かな。この位置にしといて。はい。はいはいはい。はいはいはい。はいはい。で、4列連体制。組んで組んで組んで、一回削っておいて。あ、これで繋がるでしょう。繋げて、繋げて、ZTO、LJ、LJ、Z、と、A つまり。で、もう一回4列連で。おっと。あ、一回総裁かな、ちょっと。あんまり受けたくないわ。あんまり受けたくないよ。とりあえずここまで操作当てといて、もう一回読んでおこう。はい。あ、この4列連で、おそらくあの、左上に、オッケーオッケー。でも他の人が刺してたらいい。ね、ちょっと4列連地獄で行きたかったけど、Z ミニミスった。75%。まあ、まだ、カウンターにはしなくていいかな、とりあえず。とりあえず、削って、削って、削って。もう一回4列でいくか。もう一回4列でいって。OK。しっかり返していって。さらに4列、4列連中。 OK、 これで誰かしら刺さんねえかな。おそらくあの左上の人は刺さっていく。あ、いや、ちょっと繋がんねえか、これ。繋がらず、こうこうこう。ああ、もう無理だ、これ4列諦めよう。諦めて、ホリレン。ホリレンで、LI まで。LI まで繋いで。あ、ティーピンダブル、ティーピンダブル。あ、バッチがね、まだね。75なんで。あのバッチ4つ持ってる人。あの人ちょっと警戒しとこう。しっかり操作やってといて、あんまり嫌な地形で受けすぎのは嫌だ。多分。受けて、シングルから、受け。そして、ティースイング。シングルからテトリス。して。オッケー、刺すこといっぱい行こう。まあ、あの残ってる人はバツ数そんなないんで、おそらく無難に、
無難に火力を送っていけば刺さるでしょうと。オッケー。刺さるでしょう。桜井翔って感じだったから2位。オッケー。まあ俺のね、思っていた通り、しっかり普通にやっていけば刺さっていったと。これで8連勝かな。8連勝。おそらく8連勝。さて。よし。いや、はてなじゃなくて2位。いや、はーでもないんですよね、やはり2位。よし。いい感じだ。あっという間にもう10までいきそうだな。テイテッドフラグになるかもしれないんで。まあ、無難に冷静に行きましょう。とどめ打ちとどめ打ちにして、さあ、こうして、おい。T スピンダブルして、TSD から、これ4列でいこうかな。羽4。羽4ね、地味につながるから。よし。はい。こんな感じでね。まあ、実を言うと、種4って、まあ、確かに繋ぎ出づらい、皆さんイメージあるかもしれないけど、意外にね、繋がったりするんですよ、ね。しっかり繋いでて。シングル。T スピンシングルから。まあ、いい感じで刺していき、25。まあ、今んとこ順じゃないですね。カウンターにしようか。カウンターにして、狙ってる人を返り討ち作戦。おっと、来た。今狙ってる人あの人か。結構まとめ打ちしてきたっぽいんで、あの人若干警戒しとこうかな。一応まあバチはそこまで今んとこないですけど、今狙ってる人がちょっとまとめ打ちしてきたんで、あの人は警戒の範囲内の一人。こうして、まあ、いいか、下埋めてもここ T スピンしとこう。シングルからダブル回転。はい。じゃあ、アイムの待ち。ほら、アイムは全然間に合う。しっかり組んで。これ、先置きですね。ああいうのは大身の置いた後じゃないと結構見にくいっていうのはあるけど、先置きが見えていればああいう風に普通に T スピンダブル STM ビテムの先置きができるようになる。一回削って J で T スピンダブル、ダブルダガー T スピンダブル、これ全然間に合う。ちょっと状況見つつ、間に合うかな、どうかなって、まあ、ちゃんと確認しといて、シングルから出てくる。これ完全操作させておいて。ここら辺のね、1ライン、ちょっとした攻撃受けるの、本当に、結構硬直時間発生するんで、エリアがいい。ああいうのは、まあ、あんまり受けたくないんで、しっかり操作を当てながら、まあ、ちょっとでも操作当てとくと、セリアが進む。こんな感じで操作を当てると。で、アイムの取っといて、好きな振組んで、まあ、今75枚溜まってるんで、とりあえずカウンターでいいかな、どうしよう。地形相当余裕あるから、とどめ打ちでもいいけど、この位置にしとっか、この位置に変えて。まあ、万が一結構火力来たとしても、まあ、今の地形なら全然大丈夫。
シングルか。シングルからセットです。で、ドネイトして、さらにウェデティスインダブル組んで、はい。はい。はいはい。こっちに切り替えよう。ティスインミニから切り替えて、で、テトリス、ティスインダブル。別の方向から切り替える誘導。覚えておくとこんな感じで火力が作りやすくなる。おい、君ので嫌ですけど、大丈夫。ちょっと無理やりティースイン狙いすぎると今の地形悪くなる。妥協ルートも考えつつ、歩みの入れておけ。こうか。こっちだ。はい。はい。で、まあ、もう、だいぶ、てかまあ 100% になったね。カウンター1だけで、ロネスレンで行こうか。アイミノの総裁分があるよ、別に。だからひたすら積み込む。オッケー。これはちょっと、一回こうしないと、あ、待って、これ。ここまで削んねえと、これ。オッケー。ちょっと置く場所間違えました。アイミノを超えられる置き方あったと思うんです。はい。はい。はい。っていうのはね、カウンターにしておいて。カウンターになってなかったか。まあいいです。バッチではとりあえずは4つ以上の人は今のところいないから。なんでとりあえず火力をコンスタントに送っていけば有利はする。ティスミニで欄干でいくんだ。落下スピードが速いんです。あんまり無理に TP 作りすぎるのも良くないです。自然に組める形の TP で。OK。あの人はバッチ3つまだないんで。普通に送っていけば大丈夫でしょう、おそらく。交際外しも構えないな。持ってこない。俺から送ろう。あの人も まだ3つなんです。あー、操作やってしまよかったかもなー。いや。操作やってても相手に返せるんだ。バッチの差で。とりあえず返すことができれば、競り上がり硬直相手が受けると思うんで。まあ別にどっちでもいいって感じかな。よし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 。これで、9連勝かな、多分。9連勝。よーし。あっという間に、あっという間に二桁連勝数いくかもしれないですね。はい、こんばんは。じゅんちゃん。やはりね、まあ、そう簡単には負けないんですよね、これが。世界一なんでね、やっぱりね。世界一プレイヤーなんでね、そう簡単には負けねえぞ、俺は。さあ、とどめ1。とどめ1にしといて。あゆみの、ティーミノで、しっかりパフェ取って、2連パフェ対して2連パフェ取れる。はい。さあ、これちょっと、なんかありそうだったけど、ちょっと、あゆみの2つあったからな。ありそうであったけど、ちょっと取れず。で、ティースピンダブルを用意した、上での、4列目。はい。さあ、しっかり積んでて、LO、LOZ と L、S、I、Z、T、S、J、Z、T、S、O、L、O、J と。誰だって。こうして、トリンティー。さあ、トリンティー。で、こうしよう。
こうして TP シングルから、こうね、ダブルダガーにしていく。ダブルダガー。まあまあまあ狙ってるからカウンターでもいいんだよ。カウンターにとりあえず一旦しておいて、これちょっと、ドネイト挟んでおいて、タイミング待ちすぎるとね、あんまりいい地形になるので、一回ドネイト挟んでおいて、しっかり TP を組むことによって、無駄なく効率よく火力が増える。でも一回ここでダブルダガーだったんですが、ちょっと続いた。シングルかな。シングルから2ライン消ししておいて、SDSD。一回テトリス削って、これね、チーミの、どうしよう。いや、無理やりアイ使うか。なんかよくわかんない地形になったんで、一回削ります。一回削って、もう一回削って、ダブルダガーでリカバリー。なんか、Tスピンできそうでなんかできないような形が結構量産されてた。一回ここが妥協する。これ SDS 行くんで、確かに、ね、地形が火力作りづらいそうかなと思っても、ISDS が進めればしっかり火力作れる。冷静に火力。で、これさっき置きしといて、SDMV ケーブルでも普通の積みでも T スピンダブルが進める。盤石な積み方。こうして、アイミノを入れる。はい。こういう作業に。しかし、どうしよう。この後迷うか。いや、一回削っとこう。アイミノ要求ちょっと多いんで、一回削って、置いて。そろそろ、とどめ打ちに変更しとこう。とどめ打ち、いや、微妙。まあ、その変更しようかなって言った瞬間に結構狙われたんで。まあ、このままでいいや。はい。はい、削っといて、地形の猶予を保ちながら、ESD。ESD か、もう一回ダブルダガーいくか。いけるね。はい。はい、はい。はい。えい。これ相手だいぶ下がってきた。そろそろその道に変えて、50までもらえたんで美味しいですね。だいぶ美味しい。と、千鳥講師。ティスピンダブルからさらにその下でティスピンダブルになる千鳥講師だが、ティスピンシングルから行こう。ティスピンシングルから行こう。で、はい。で、SDS に。SDS に組んでいって、ティスピンダブル、セットス。もう一回ここで千鳥講師。ティスピンダブルからさらにその下にティスピンダブル、千鳥講師。あんまりちっちゃい攻撃受けたくないんで、そう変えてながら、ティスピンダブル。ダブルダガーでもう一回行こうかな。ダブルダガー。ダブルダガー取って、はいはい。はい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 。ここで口でさらにティスピンダブル。もう一回ダブルダガー。攻撃受けたくないんで、しっかり交代を当てながら。シングルかな。シングルからテトリスボリの方がおそらく地形がいいんで、シングルからテトリスボリしといて、ポリンティを組んでいこう。トリニティでヒュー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 と。まあね、効果力を打つ、トリニティというテンプレイ。おいおいおい。ミスティク。ちょっと、アイミノをミスってしまったんですが、踏み込みいこうかな。踏み込みでここで空中でティースピンダブル。その後にこれどうしようかなって思います。こう、こう、こうか。こうしてこう。で、もう一回ここで空中でティスピンダブル組んでいって、効率よく火力を組んでいく。で、積み込みでいいかな。積み込みに切り替えて、はい。はい、しっかり間に合って、カウンターにしとくかな、そうそう。はい。まとめ打ち。ミスった。ミスター B って感じだ。4列目でいこう。パネル6。はい。パネル6じゃなかったよ。待て、どうやればつながるの？こうか。いや、ハテナではないんですよね。
やはりハテナではないんですよね。しかし、オッケー、もうこれマックスになったの。カウンター一択で、あー、ちょっと右上の人がバッチ結構持ってるんで、あの人だけね警戒しておきたいね。オッケー、もう一気に触っていく。ダブルで一気に触っていく。よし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 、これでおそらく10連勝したかな。ランク73か、どうしよう。ランクが、あと、あーでも、まあまああるな。5000以上あるのか。じゃあ、この辺で今日は終わりにしましょうか。まあ、次のランク上がるまでにしようかなとも一瞬思ったんですけど、まあ意外に5000って、まあまあ長いんで、5000経験値っていうのは大体5000ぐらいやるんで、ダジャレじゃないですよ。5000は大体本当に5000ぐらいなんで、全部1位取ってちょうどいいぐらいだと思うんで。まあ、10連勝でね、キリがいいので、今日はこの辺で終わっていこうかなと思います。まあ、惜しくもね、連勝はちょっと51で一回途切れてしまったんですが、まあ、とりあえずその後は、なんとか、途切れてから全部全勝して、こんな感じの成績ですね。505戦やって、470回1位取っていると。35負けかな。まあ、かなりいい戦績なのではないでしょうか。勝率9割は安定して、もうぶっちぎりで普通に超えてますね。というわけで、ではでは今日はこの辺で終わっていきましょう。皆さん今日もご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。ではではお疲れ様でした。